こんばんは、いらっしゃい。ようこそ。どうも、いらっしゃい。よく来たね。ということで、本日も配信始まりますよ。これ音量大丈夫そうかな。今、後ろでゲームの音声が流れているんだけど、僕の声とゲームのボリューム、バランス大丈夫そうでしたら、このまま行こうと思います。連休、3連休か今。3連休の中日ですけど、どうですか？何時に起きました？朝から起きれました？僕はね、起きたら1時くらいだった。びっくりだね。お昼過ぎてたよ。ストーリー始まったら大丈夫そう？やっぱお昼に起きるよね。中日はね、寝る日だから。そういう日って決まってる。で、今日は3話から始めていくんですけど、ね、楽しすぎて1話と2話は前回にやってしまいまして、今日から3話を始めていきます。前回まではね、3人ほどやりまして、で、なんだっけ、新人が加入しまして、この見える？僕ちょっとどこか。よいしょ。あ、いなくなっちゃった。ちっちゃいちっちゃい。はい。こんぐらいでいいかな。よいしょ。この右側にいる水色の子。この子が新人で加わりまして、現在4人パーティーです。で、最後に装甲車が大破しました。ね。一回亡くなったと思ったんだけどな。一回亡くなって復活してまた大破しました。ということで3話からは仕事を探しに行くそうです。大丈夫かな？気になるところで終わったよね。こっからなんか展開が変わって仕事を探すそうですね。大丈夫かな？前科何班かついてるけど仕事見つかるかな？で、ここの紫メッシュの金メッシュの紫のちょっとボーイッシュっぽい、アーニャとは違うタイプのボーイッシュっぽい、なんかロック系バンドやってそうな女の子が新キャラで出てきそうな予感がしますね。こんばんは、いらっしゃい。ということで早速やっていきたいと思います。はい。あ、この子がしんいりちゃんね。夜っていう名前をつけました。ハローエブリワン、ハローエブリワン。飛ばしてるね。天然っぽい子だったね。確か彼女が私の部屋に飛び込んで最初に叫んだ言葉はこうだった。彼女というのは夜さんのことで、私というのは私のことだ。私はさよこっていう名前です。長い長い長い時間、長すぎて誰もその長さがわからないくらいには長いそうです。多分9999年くらい。ずっと1024人きりだった幽霊の町に新しくやってきて、幽霊である夜さんは私の部屋の中をぐるぐると物珍しげに何周か歩き回ると、オブジェ、あのオブジェをいけてるね、オブジェとかなんとか言った。そういえばあんなもの元からあったっけ？そもそもオブジェなんだろうか。何が置いてあるんだろう。まあそんなことはいいから、もともと頼りない幽霊の記憶だし。幽霊だってことは生きていたことも
あるんだろうか。確か幽霊って一度生きてないとなれないんじゃなかったっけ。そうだね。だって死んでいるわけだし。幽霊として生まれてそのままずっとここにいたんだろうか、私たちは。それも謎だね。でもそれって何のため？お、一緒に寝てる。ガソリンタンクに角砂糖を放り込めた軍用車の比喩表現ね。そこの子たちね、幽霊らしい。死んでも生き返るゴミ捨て場があるんだけど、そこから生き返るらしい。前回まで多分3人くらいやったんだよね。多分そのうち戻ってくる。軍用車のエンジンを思わせる破壊的な音量のいびきで私は目を覚ます。いや、花から私は目を覚ましたというほどちゃんと眠ってもいなかった。一度眠らないと起きることはできない。死なないと幽霊になれないと同じように。ここのところずっとこうだ。もう朝も近いのに、おかげで最近はいつだって眠くてしょうがない。少し前までは眠りたいだけ眠り放題だった私にはこの落差はちょっと答える。夜さんは悪い人じゃないと思う。私に温かな愛情のようなものを持って接してくれ、多分。でもそれが私にはちょっとばかり暑苦しいのだ。完全な孤独というのはちょっと寂しいと思う。たまには友達と会いたい。でも私はひんやりとした暗闇の底で凍えているのが落ち着く性分なんだ。夜さんに共感してもらえるとは思わない。でも今の状況には明らかな違和感がある。布団の中がこんなにも暖かいことには、隣で眠る彼女の匂いをこんなに近くで胸いっぱいに吸い込むことには胸が苦しい。一体なんで？なんとかもう一回眠ろう。まぶたを閉じる。思い出すのはあの逃避行、そして数秒間のお誕生日会、そしてプレゼント。何秒だっけ？ 80 秒？問題はその後だ。ゴミ捨て場で目を覚ました私たちに夜さんはこう言った。結局死んだんだね。家ないもんね。で、私はどこに帰ればいいのかな？いいね。うちはダメだ。汚いし狭いし寒いし、もっとちゃんとしたところにしろ。パシンとことか。パシフィカさん、この赤毛の女の子がアーニャね。アナスタシアっていう本名らしい。で、この左側の金髪の子がパシフィカさん。ダメよ、うちは自宅兼事務所だもの。何の仕事してるんだろうね。部屋余ってんじゃん。あるのにあえて使ってないことは余ってるとは言わないの？殴られた。このクソひどい野郎。クソひどい野郎。初めて聞いた言語だ。アーニャの顔面を踏みつけてるんだ。パシフィカさんを夜さんはしばらく楽しそうに見ていたけど、やがて彼女の後ろにいた私の方を向いて、かわいい。困っちゃったね。困っちゃったな。彼女の瞳が私を射抜いた。その時、私はほとんど反射的に前もってそうしつけられていたように、あまりにも自然に。うちに来ます？とりあえず。来ましょう来ましょう。お風呂あるよ。どうしてかそんなことを口走った。アーニャとパシフィカさんを後ろ見てすごい踏みつけてる。思ったより結構踏みつけてる。私の思いがけない積極的な態度に驚いていた。とりあえずってなんだ？私もわからない。私も二人も多分そう思っていた。とりあえずとはどういう意味だ？
この部屋には国語辞書がないから意味も調べることはできない。それにいい感じに眠くなってきた。とりあえずの期間はこの後半を省略したものだ。つまりその期間が過ぎれば全部元に戻る。では過ぎ去られるためにはどうすればいいか、私にはよくわからない。家を探そう。それがいい。相談しよう。役所ないの？そうつぶやいて、今度こそ私は浅いけどギリギリ眠りと呼べるくらいの眠りに落ちた。なんで謝るの？そう、その直前そんな光景が見えた気がしたけど、もう定かじゃないけど、夢ってこういうものだっけ？毎回オープニングがあるのがすごいね。オープニングとエンディングが入ってる。これすごいな。はあ、そんな気はしたよ。お気の毒様。合いびき？街の中央に位置する広場。アーニャは路肩の雪をガシガシ蹴って小さな氷のかけらをまき散らしながら気だるげに言う。私は2人にアドバイスを求めてここに呼び出した。今はアーニャだけだけど、そのうちパシフィカさんもきっと来てくれるはずだ。あ、家どうしようってことか。どうしたらいいと思う？アーニャと雪の戯れをなんとなく眺めつつ意見を求めてみる。アーニャは顔を上げて応じてくれた。そんな気はしたけど、私としてはなんていうかな。先生はどう思う？先生、パシフィカ先生ね。背後を取る先生。せっかくこっそり来てたのに何が先生よ。先生は先生だよなあ、さよこ。服装ちょっと変わってるね、2人。何の話？相談ってそれ？待って、そんな暖かいところでそれは暖かいところで話しましょう。あそこ？どこ？近いところがいいわ。少し遅れて2人の視線を追いかける。2人の広場に面した2人は広場にカフェがあったって言ってたね。2人は広場に面したお店、確かカフェの方を見ている。なんで？カフェ。頭の中で言葉を反比すると胃の底がずんと重くなる。窓から漏れる光の向こう側には無数の人、影がひしめいていて、これから訪ねる店の繁盛ぶりの私に事前通告していた。死刑宣告みたいに。人が多いからってことかな。大丈夫よ。あそこにいるのは私たちくらいの割と周りに興味のない連中だから。そうなんだ。時間制限がないんだね。あと安いし長いしても文句言われない。コーヒーは安っぽい味だけど。あの安っぽさが味なんだよ。パシフィカさんは行きましょうと私を促した。確かに呼び出しておいてこの寒い外で立ち話なんてあまり良くないよね。今私の部屋には夜さんがいるはずだし、だからパシフィカさん家で話そうなんてずうずうしすぎる。ちょっと怖かったけど挑戦するべきだと思ったし、2人を引き止める理由も見当たらなかった。お店に入るぞ。オープニングに出てきてたおじさんがいるのかな。
実際には私が近づいているだけなんだけど。落ち着け、店に入るだけだ。こんなこと今までいくらでもやってきた。確か。パシフィカさん、そしてアーニャに続いて雑音で満たされた店内に飛び込んだ。お、思ったより人がいる。密度がすごいな。私が踏み込んだ途端、幽霊たちは話をやめてシーンと静まり返った。座れるとこある？カウンターくらいじゃない？パシフィカさんのコートの袖を引っ張って私はごくごく小さな声でやっと言った。やっぱりダメ。二人はともかく私は教会を襲撃した強盗犯だ。こんなところにいる場合では二人に迷惑がかけるかも。神父やったもんね。あらなんで？失礼。そこちょっと椅子引いてくださる？ごめんなさい。うん、結構よ。ありがとう。どこにさ、ここかな？この右側のなんていうの、真ん中あたり、真ん中よりちょい右あたりテーブル空いてるくない？パシフィカさんは幽霊たちをかき分けて進む。アーニャもそれに続く。私も仕方なく続く。ああだよね。唯一空いてる店の奥の方、トイレのそばの丸テーブルまで着席。そうやって頼むんだ。居酒屋みたいだね。パテルさん。パシフィカさんの声を合図に喧騒が息を吹き返した。その落差に驚きつつも私は少し安心する。きっとみんな私たちへの興味を失ったのだ。別に取るに足らないことだと思ったのだ。まだ油断はできないけど。あ、オープニングで出てきた人だね。おー、流行り言葉使ってる。9900、そんな久しぶりなんだ。修理屋んとこのアーニャ坊ちゃんな。そういうことね。からかってるんだ。結構仲が良さそうだね。パテルさん、久しぶりね、ミスターパテル。ケーキはどう？ここのところうちで仕事をすることが多くって。何の仕事してるんだろう。なかなかあなたのお店の経営に貢献できていないわね。ウーバーやってないの？いいのさと言いたいとこだが、コーヒーだけじゃ利益が薄いんだ。なんかお菓子でもいかがですか？こんなに人いるのに？いいわね、みんなでつなめるものを適当に。ピーナッツちょうだい。感謝する。そっちのお嬢ちゃんも久しぶり。きっと2人はこの店の馴染みなのだろう。かつて私もそうだった。とりあえず頭を下げると彼は満足したのか、きびつを返して幽霊でごった返す中をスイスイと器用に抜けていった。ざっとこんなものねって話って。私から話そうか。いいの、さやこちゃんから直接聞きたい。パシフィカさんは堂々とした態度のまま優雅にコーヒーに口をつけ、一口すすった。そのまま目だけで私に話しなさいと促した。確かに先生って感じかも。確かにどこか安っぽいコーヒーの匂いは職員室を思わせる。やっぱり私はどこかから来たんだなと改めて思う。もし私が一人だったなら、そのことを朝まで考えていたに違いない。でも少なくとも今はもっと大事なことがあった。いいね。性格の不一致。そして小夜子は家に寄りつかなくなって家庭が崩壊する。子供はぐれて薬にはまって、それであれする。列車強盗とか。列車も走ってないね。いいな今の演出。冗談じゃないんだって。2
二人は真剣に話を聞いてくれたと思う。だからこそちょっとおちゃらけてみたくなるわけで。二人暮らしね。私は考えられんな。そうね、私も一人が落ち着く方かしら。忍者っていうのは個人主義なものかしら。かもしれない。それともさやこちゃんが個人的にそうなの？バカ、そんなの分かるわけないだろ。個人の思考さえ忍者は隠すんだ。だからこそクールなんだ。わかるか？すごい忍者に対するハードルが上がりつつあるけど、これどこまで上がるんだろう。そうね、修理屋のアーニャ坊ちゃん。あら、ごめんなさい。そうね。夜ちゃんが私たちのうちに順番に泊まるのはどう？なるほど、それなら。空き家ないのかな？それはダメだろう。こう、私だったら分割払いされてる気分になるよ。なるね。なんかたらい回しされてる感じね。そうだね、そんなのお前は不敵なんだって言われてるのと一緒だね。確かにそんな感じとアーニャは言って小さく伸びをした。確かにそれはそうかもしれない。自分を少し恥ずかしく思った。心のどこかで夜さんを引き取ってもらいたがっていたになかったんだろうか。そんな誰かを粗大紙扱いするような自分がいるのだとしたら、それは嫌なことだな。問題を切り分けましょう。アーニャちゃん、はい、これ手記して。会議が始まった。パシフィカさんがコートの内ポケットからメモ帳を取り出す。ペンはある？持ってる。アーニャはどこかからかボールペンを取り出す。でもちゃんはやめろ。まずは一緒に暮らすのが肌に合わないって話。はい、一人暮らし大好きと、まあそういうこと。そして夜ちゃんに自分の縄張りがないこと。夜に家がないってことか。この2つの問題は隣り合っているけど、実は別の出来事よね。そして片方が解決すればもう片方も自然と解消する。そうだね。論理の鮮やかさに私は声を上げる。私にはこういう論理的な考えがきっと苦手に違いない。私にできるせいぜいはどうしたらいいか迷ったまま寝っ転がってうんうんとうねることぐらいだ。あと人殺せる。別にいっぺんに解決したっていいけど難しいな。一つの手段で両方の問題を同時に攻略しましょう。まず夜ちゃんの家は探すしかないわ。私もいい場所がないかいろいろ当たってみるから。ありがとうございます。本当にいつも頼りきりで。いいのよ。でももう一つは、これはあれかしら。一人暮らし大好きの方？価値観の問題はいかんともしがたいだろう。そんなことはないわ。ねえミスターパティ、仕事が終わるとあなたはどうなるのかしら。パテルね。お？そうだな、仕事が終わったらこの素敵な笑顔をやめても問題なくなるよな。それで家に帰って眠る。それ以外しない。一言だって喋らない。あら、それは趣味の一つどう思ってなんてことを言うやつもいるがね。長く起きているといろいろ考えてどうしようもない気分になるんだ。自分の内側だけがそこにある。自分との対話なんだよ。ねえあなた、十分に参考になったわ。ありがとう。その辺で
いいんだ、聞いてくれ。目を閉じると真っ暗な大きな壁があるんだ。壁の向こうから俺を探している声がする。避難しながら探している。だから俺は声を出さない。いや、出せない。だから一言だって喋らない。おい、これどうするんだよ。耐える。気が狂わないことを祈りながら耐える。そのうちに眠りが訪れるまで。終わらないね、自分語り。仕事の前は車の中でハンドルにもたれかけて3分だけ泣くんだ。君たちもぜひ試すといい。ああ、だから回転が遅れた日はそういうことなんだなと思ってくれたら幸いだよ。試してみます。ぜひそうするといい。で、ビスケットを適当にお持ちしました。ごゆっくり。闇深おじさんだった。パテル氏が去ったからしばらくその辺に漂った沈黙が曖昧に薄まって無視できるくらいの濃さになるには少し時間が必要だった。彼には治療が必要だわ。うんと手厚いやつがね。あの野郎ゆっくりさせる気ないだろ。で、何の話でしたっけ？ああ、仕事ね。トイレで泣けばすっきりするって話？いいえ。ねえ、さやこちゃん、彼はちょっとスペシャルだけど、ごく一般的にはね、仕事って決して悪くないものよ。自分に合った仕事を見つければ、こんなにいいことはないわ。そうかな。適度に疲れて家に帰ってくれば気分もまた変わるはずよ。お金を稼げれば自由も増えるでしょうし。でもあれだけの騒ぎを起こしておいて、のうのうと仕事なんかできるでしょうか。襲撃されたりとか、忍者やれば。そんなの返り討ちにすればいいじゃない。なるほど。驚くべきことに私は割と前向きな思考でいることができた。パテル氏の絶望という言葉が適切なのかは微妙なところだけどね。私にある種勇気をもたらしたパシフィカさんやアーニャがついてくれるというのはまた別の勇気を。やってみたいです。職業案内所とかそういうのはこの町にないんだ。ハローはないんだ。それは微妙かもだな。私は少なくとも知らない。まあそういうのはパティシカ先生の得意分野じゃないか。パシフィカさん何してるんだろう。あ、そうそう。ずっと知りたかった。そういえばパシフィカさんはどんな仕事をしているんだろう。アーニャはある程度明らかなんだけど、パシフィカさんは全く謎だった。事務所があるって言ってたもんね。ひときわ大きな家に住めるような仕事なんだろうか。パシフィカさんなら何でもできそうだけど。こういう確かに私もこういう仕事をしているから助けになれると思う。一緒に頑張りましょう、さゆこちゃん。あ、聞かないんだ。あ、いけいけ。そんなことも知らないのかってちょっとくらい失望されても知らないよりはね。かわいい。漫画みたいになった。あ、漫画だ。いいなあ、この演出。おい、どこから出てきた？いいなあ。その薄汚いコーヒーカップの中のくせえ泥の水の中からだぜ。ははははと。
この漫画欲しいな。そいつはいいや、はははは。いいな、今の。大丈夫、あんたたち。問題ないよ。さゆこさんの部屋にいても暇なだけだからごくつぶしだしね。職がないっていう意味でね。夜さんはどこまで聞いていたんだろうか。来たのは多分ついさっきだろう。さよこ、アーニャの言いたいことはわかる。仕事をするというのは夜さんからいい意味で距離を置く意味があるわけで、それを彼女と一緒にするのは意味がないんじゃない？そういうことだ。うん、いいと思う。私たち二人ともいいところが見つかるといいですね。でもそれはこっちの都合だよね。夜さんが働くことを自立することを求めているんだったら、それを邪魔することなんてできない。それどころか応援するのが筋だと思う。いいの？いいですとも。何のことやら。うん。そこまで私は残酷になりやしない。ついこの間、教会でもっと残酷のことをしてきたばかりじゃないかって気もするけどね。人を盾にして生き残りました。あと人一人殺しました。二人だっけ？夜さんは結構うまく面接なんかもこなすんじゃないかという気がした。私なんかよりきっともっとずっと胸の中がなんだかザラザラする。いいわ、一人だろうと二人だろうと一緒のことね。今日中にやるわよ。身代わりの術ね。朝飯前の夜バージョンね。これ幽霊ジョークね。夜飯前ってやつだね。なあ、うちにいる時もあいつああなのか。だいたいこんな感じ。おつ、久しぶりに聞いたね。なんというかおつ。夜さんがなんか点で関係ないことを言い出して、パシフィカさんもアーニャもそれにあっけに取られず、なんとか会話をしようとしていて、私は手持ち無沙汰になった。別に蚊帳の外になったとかそういう風なことを考えていたわけじゃなくて、こういうのって懐かしいなと思っただけ。緩んだ意識のまま窓の外に目をやった。広場がよく見えた。その真ん中にそびえるミサイルにも。それは墓標なのかもしれない。幽霊たちの名前、1000と24、4つ切りが刻まれたミサイル。破壊をもたらすという使命を果たすことなくそびえ続ける意外。角度の関係で私の名前の部分は見ることができなかった。お、スーツだ。あ、この人あれじゃない？サムネに出てきた女の子。オッケー、あんた忍者の子だよね。知ってるよ。てか同じ、そうなんだ。同じアパートっぽい。気まず。今日中に何とかするパシフィカさんは言った。それは話を取り付けるとか人に当たってみるとかそういう意味だと思ったんだけど、パシフィカさんはあれからすぐに面接までセッティングしてしまった。やっぱりすごい。そうでしたっけ？スーツじゃないんだ。コスプレショップ。なるほどね。だからなんかいろいろあったんだね。私の働き先候補である町外れのコスプレショップ。そのバックヤードに私たちはいた。面接を担当してくれるちょっとハスキーな声の店員さんは少しだけやんちゃな、つまり悪っぽい感じがして、最初私はひどく緊張した。でも話しぶりがなんだかとても親しげで優しい感じがして、私は少しだけ安心する。サムネね。
うん、最近見なかったけどどこにいたの？外泊で、そっちの子は名前知らないや。ああ、名前ね。夜と申します。誕生日のプレゼントなんです。うん、はは。そっか、プレゼントか。よかったね。私は、ローレン。ローって呼んで。ローさんね。さて、とうとうつぶやいたから、ローレンさんは、いや、ローさんは立ち上がる。じゃあ、二人とも出荷した在庫を持ってくると、売れなくて捨てるやつを持っていく。この2つを説明するから。うん。続いて夜さんが立ち上がる。私もそれにつられて立ち上がった時、ベルの音がした。店の扉が開いた音だ。確かここに入ってきた時も同じ音を聞いた。おっと、お客か。珍しいな。夜適当に相手しといて。いいんだ、それで。じゃあ行こうかとローが私の店の奥へと促す。だよね。1日目だけど。いいのいいの。お客の相手よりも新人に教える方が楽しいよね。お客の相手してるのも新人だけど。ローさんの淡い色の瞳が私の茶色い袖を覗き込んでくる。それはきっといろんな意味で鼓動が高鳴った。そうじゃない？ファッションとよくお似合いのちょっとハスキーな声、調和が取れていて美しいと思った。どうしたら彼女みたいになれるだろう。そうですね、全くそうです。ともかくそんな彼女の意見に同意しないわけにはいかなかった。上司だからね。で、まずこの箱にあるのは出荷したやつ。どの箱？あっちの箱は捨てるやつね。で、まずここまでいい？質問が。どの箱ですか？どっちも空なんですけど。ゴミ捨て場行ったのかな？確かに出荷も廃棄もめったにしないしな。流行り言葉だ。ていうか最後にやったのっていつだっけ？ 1999 年前か。どうやって成り立ってるんだろう。すいません、もう一ついいでしょうか。このお店、これ以上バイトいらないんじゃ。一人でできそう。ローさんがはっと息を飲んだのが分かった。目を閉じて飲み込んだ息を今度はゆっくりと吐き出す。認める。確かにそうだ。私一人でも十分暇だったね、うちは。それじゃあ仕事は？この子店長じゃないんだ。ごめん、いや、店長がさ、なんか困ってたこと。違う、ごめん、なんかないかな。掃除とか。それからなんとなく気まずいまま二人で黙っていた。きっとローさんは私たちに任せるような仕事がないものか考えてくれていたんだと思うけれど、彼女が黙っているということは別に仕事なんかないということでもあるわけで。気まずいね。仕事ないらしい。お客さんどうなったんでしょうか。何と言っていいのかわからなくて、私は曖昧にうなずいた。毎度。
私とローさんが店頭に戻ると同時に、夜さんは威勢のいい声で大きめの店内の BGM をすっかり上書きした。売れた。そんなに売れないんだ。売れたのマジかよ。Sぶりだよ。あ、間違えた。定期的に X をしちゃうね。私だってもちろん驚いたのだけど、ローさんはそれ以上に驚いていた。そんなに人気のないお店なのだろうか。何言った？わかった。網網っぽいやつだ。網網。そんなのも売ってんの？自動小銃と防弾チョッキ、良きに合いますよって言ったら買ってって。本物？そっかそっか、久しぶりに入荷が必要かな。それで仕事はきつそうだった？よく考えたら人手は足りてたって。私はそう伝えたけど、ちょっとだけ違和感を覚えていた。夜さんなら接客係として雇ってもらうこともできるのではないだろうか。あ、ここで働くんじゃないんだ。そっか、じゃあ仕方ないね。またね、ロー。お、何回だろう。ごめんマジ。今度部屋おいでよ、2人でさ。何回か聞いた？でもそれには夜さんもローも気づかなかったみたいで、それで。厚かましいな。今日ね、行った方がいいのかな。 BGM 大事ね。いい音楽もね。でもそれが変に受け取られたりしたら嫌だな。私が夜さんをどこかで避けておくためにそう言ってるとか。いやでもそれはある意味本当のことではあるけど、そういうことじゃない。そんな細かいニュアンスの違いを伝えるだけの力量が私にあるか。お、ピアノ弾けるんだ。ピアノならちょっと弾けるよ。練習しとく。そっちもさ、話聞かせてね。わからない。夜さんを接客係に雇用するという手は、彼女も一度は脳裏によぎっているんだけど、なんかあんまりにも常識的に当たり前の理由があって、口に出すほどでもないから提案しないというだけで。彼女らは優しいから、私が変なことを言ってもその当たり前の理由を分かりやすく優しく教えてくれると思う。聞いてみる？やめとく。Yes、いい夜にしよう。じゃあね。次どこ行くんだろう。こちらこそすいません。ありがとうございました。私の判断より2人の判断の方が格段に優れているはずで。だったら黙ってても変わらないよね。それは言い訳だよな。思わず口に出してしまった言葉を夜さんが拾い上げた。何がですか？なんかさよこさんを悪いことしちゃったかなって。さよこさんに悪いことしちゃったかなって。何したかもわからないけど、なんか悲しそう。でもそれはちょっと丁寧に拾いすぎですよ。夜さんは何も悪くありませんよ。2人で忍者しよう。もう夜も遅い。通りには私たちしかいない。微妙に噛み合わない会話。2つの足音。広場に差し掛かってもそれは続いた。夜さんの先を歩いていた私だけど、緩やかに歩調を緩めて。夜さんはすぐに私を追い越す。私は立ち止まった。それをよく見るために。ミサイルね。あれどうしたの？お、私は小走りで夜さんに追いつく。
あ、いえ、なんでも。ああ、そうなんだ。私が見ていたもの、ミサイルにはヨルさんの名前が刻まれていなかった。それはちょっとだけ羨ましくもあった。自然のことではない感じがした。ないのか。私たちは歩いていく。家に帰るために。歩きながら私は思う。もしも彼女が望むなら、その場所を彼女に譲ってしまうのもいいのかもしれないな。さやこさんいる？夜さんは振り向かないまま言った。いますよ。足音するでしょ？なんだろう、そのままでいてね。胸の中が苦しくて、でも吸い込んだ空気は正常で辛いんだけど、とても清らかな気分で、総合的に私は満ち足りた気持ちだった。今すぐに眠ってそのまま死ぬことができたらな。でもそれは無理だ。生きてすらいないんだから意味がない。この会話にあまり意味はない。きっと私たちにも。意味のない幽霊が夜明け近い幽霊の街を歩いていく。うちはもうすぐそこだ。アーニャかな？違う？さよこ？いいわね、似合ってるじゃない。本業みたいよ。これ何の服だっけ？宇宙服だっけ？パシフィカさんはそう言ったけど、こんなのは誰が着たって同じ見た目になるに決まっていた。今度は常に人手不足の仕事を探してきたわと彼女は言った。その結果がこれだった。おお、例のゴミの山から使えそうなものを探してくる回収屋の仕事。ブカブカの黄色い防護服に身を包んだ私とヨルさんは回収屋のトラックに乗り込む。顔見えないからちょうどいいんじゃない？防護服のあまりの動きづらさに私は心の中で悪態をついた。狭そう。回収屋の男たち。彼らは3人でみんなそれなりに体格が良かったから、彼らのスペアは点でサイズが合っていないのだ。なるほどね。男性用なんだ。終始パシフィカさんにペコペコしていた。やっぱりパシフィカさんはすごいのだ。何者かはわからないけど。私たちはトラックの荷台に隔離されて、男たちはトラックの運転席に横一列に収まっていた。誰も何も喋らなかった。一応小窓からは男たちの後頭部を見ることができたけど、それらは微動だにしない。コネと力のあるパシフィカさんに対しては丁寧だけど、新人である私たちにはとことん強気な態度を取るようなタイプだったら嫌だなと思う。出し抜けによるさんは声を上げた。どっちがどっちだろう。質問があるんですけど。到着してから。このバスどこ行きですか？まずい空気だった。これは何か爆発が起きる前の静けさだ。彼女はですね、受けた。バカ受けらしい。こいつマジ面白いな。聞いたか？聞いた。このバスどこ行きですか？マジ受けるな。受けるらしい。やるじゃん。いい人っぽい。おい、お任しとけ。立派な発掘屋にしてやんよ。頼んだ。俺たちはスーパースカベンジャーだろ。
へえ、正確には認可を受けた正式な廃品階級号車。へえ、そうなんだ。チーズよろしょうす。楽しそうじゃん。私はその光景を見ていることしかできなかった。いや、ちゃんと見れてたかな。それはちょっと眩しすぎた。彼女はすごいなと思う。ただ単純に。何が面白いんだかよくわからないやりとりだったのは確かだけど。そのよくわからないのものが受けたんだね。そんなこんなでトラックは私にとってある意味思い出深い場所、町外れの巨大なゴミ捨て場フェンスの前で止まった。神父いるかな。カゴ。男の声がした。何回か瞬きしてからその意味が分かった。私たちと一緒に荷台に詰め込まれていたアルミか何かでできたカゴのことを言っているのだ。回収用のね。カゴを抱えて夜さんと一緒に荷台から飛び降りた。ブカブカのスーツの居心地の悪さに私は早くも嫌になり始めていた。もしこの仕事をすることに決まったら最初にやることはぴったりのスーツを用意することだろうな。なんて思っていたら、うおっと変な声を出して私は転んだ。あ、いい人そうじゃん。大丈夫か。忍者の人。大丈夫ですけど。転んだおかげでぼーっとしていた頭が少し冴えて私は思いつく。お、確かに。このスーツいらないですよね。動きにくいし。変な化学物質とか何かの光線とかそういう話ですよね。だったら別に大丈夫ですよ。私幽霊だし。でもよ、痛いぜ。あとなんか嫌だろ。生き返るって分かってても死ぬんだぜ。生き返る、それって正しい言葉なんだろうか。私たちは生きていないから幽霊なんだ。だから生き返るっていうのはおかしい。まあ、それはそうですけど、ブカブカで動きづらいし、仕事できないし。ダメですか。というか普段から私は気の身気のままでここを歩き回っていて別に何事もなかったのだ。絶対に心配のしすぎだった。おお。いいね。ああ、お嬢ちゃんがそう言うんならしょうがねえな。やりでことの中でやれるようにやる。何事もそんなもんだ。やっぱお嬢ちゃんもそう思うよな。つまりよ、配られたカードは決まっていて、それをどう使うかは自分次第ってことね。はーい。それからの仕事はだいたい想像通りだった。カゴを持ってトングを持ってゴミの中から使えそうなものを漁る。ゴミ立は雑然と積み上がっているけど、みんな汚れている感じはしない。腐ってもいない。匂いもほとんどない。私が思うにいろんなものを腐らせる細菌すらもこの町にはいないんだと思う。この町には幽霊しかいないのだ。そしてゴミの山には生きているもの以外なら何でもあるのだから。この町のすべての資源はここから湧いてきて、そしていつの間にかここに帰ってゆくんだ。男のうちの一人の指示によって私は電化製品を探す係に任命された。なんとなく勘だけど私が今いるところの近くには掘り出し物がない気がして、一定以上の距離を空けずにゴミを漁る男たち、そして夜さんから離れる。別にそれは夜さんと男たちの雑談と
時折上げる大きな笑い声を聞いているのが辛かったからではきっとないと思う。ふと足元に車のフロントガラスが転がっているのに気がついた。装甲車ね。街の外で失われたものもここに来るのかな。あの大爆発した車もこのゴミの山のどこかで埋まっているのだろうか。それはパース単位、それとも車ごと。パース単位ならこのフロントガラスがそうかもしれない。そんなことを考えていたらフロントガラスの下に電子レンジが挟まっているのに気がついた。お、いいね。回収してこう。どうしてすぐに気づくことができなかったんだろう。フロントガラスを一気に持ち上げてどこか遠くへ放り投げる。ガラスの弾ける音。使えそう。電子レンジがありましたよ。回収屋たちのところに駆け戻って報告する。私にとっては初めての獲物だった。いいね。さっきの音、さよこさんが。フロントガラスの下にあったんです。邪魔だったんで投げ飛ばしちゃいました。母に失敗して、それはかすれた痙攣みたいな声になった。男たちが何か言おうとして、でも何も言えなかったみたいで微妙なうめきを漏らした。難しいよね、こういうのって。昔も同じ思いをした気がするな。それもたくさん。私はそれを改善しなかったんだろうか。それでもできなかったのかな。今となってはもうわかるはずもないことだけど。お、回収屋のおじさんたちの顔が。初出しですね。トラックいっぱいのカゴいっぱいのゴミ。いや、資源を積み込んだトラックは町の外れ。多分回収屋の事務所兼作業場のおぼしき場所で停止した。いくらこれ？日給いくらですか？今日は最高だったよ。ありがとう、お嬢ちゃん。どういたしまして。お、いいじゃん。で、あんたらどうする？ここで働くか？俺たちは構わんがきつい仕事だ。それでもよければ。やめるの？すみません。私には合わないみたいなのでごめんなさい。ありがとうございました。結果が分かっていたけど分かっていなかったようなふりをしなければならないような、そんな空気。予定調和。言葉を当てはめるならそれだった。で、そっちのお嬢さんは？ゴミしりとりしながらゴミ集め。楽しそうだね。どうするんだろう。私は少し緊張した。夜さんはきっとやるというからだ。それは関係が変わってしまうことを意味するわけで、それを望んでいたはずなんだけど。私はひっそりと息を飲んで夜さんの横顔を見つめる。お、さよこさんがいらないならいいや。一緒がいいのかな。私はそう言わずにはいられなかった。抗議をしたかったのだ。あなたの選択が間違っているよと。ごめんね。夜さんは謝った。なぜ？何について？そのどちらもわからない。わかんないですよ。本当にいいんですか？ごめんね。でも考えて決めたことなんだ。また遊びに来るよ。暖房焚いといて。全員に暖房を焚かせる女。そう言って夜さんは歩き出す。その華奢な腕にはしっかりと、華奢な腕にしてはちょっとびっくりするような力で私の腕を掴んで。私はつまずきながらもなんとかついていく。
さよこちゃんと一緒がいいんだね。さやこさん、今日はまだ早いからパシフィカ先生家に寄ってこっか。報告もしなきゃだし。はいと私はぼんやり返事する。もう一度、夜さんにはあそこで働いてもいいんじゃないかと提案しようか。心案したせいだ。でもきっと夜さんはあそこで働く気はないんだろうなという確信があったから、言っても意味がないと思った。あんなに疲れて楽しそうにしているのに、なんであそこはその場所を拒む？なんであなたはその場所を拒むの？私にはわからない。私は適当な言葉を喋った。パシフィカさんに会ったら謝らなくちゃいけませんね。結局言いたいことは言えずじまいだった。今日も仕事が見つからなかったよ。なるほどね。私はパシフィカさんの家、どこかのシスターもどきと対面を果たした。思い出深いリビングルームにいた。パシフィカさんずっと帽子かぶってるよね。せっかく探してもらったのに。私は頭を下げる。続いて夜さんも。ごめんなさい。いいの。コスプレショップは微妙にうさんくさいし、ゴミ拾いもみんなやりたがらないことだし。あの男たちはアホっぽいし、夜ちゃんはともかくさよこちゃんには合わないわね。そっと顔を上げるとふんわりと微笑んだパシフィカさんの笑顔がそこにあった。よかった、怒ってない。全然余裕だ。私だったら怒るかもしれないのに。それでもごめんなさいと思った。確かに。私の人脈をもってすれば簡単に見繕ってあげられるけど思ったんだけど、なかなか難しいものはね。パシフィカさんって一体何なんですか？そんな聞き方はないでしょう。いやでもそれが聞きたいことの本質なんだもんでもなんだってでもなんだってなんだよと自分会議が始まった。やっぱり私は黙っていることにした。ちょっと難しいな。聞きたいことの本質なんだもんでもなんだってなんだってことね。無理して就職したってすぐ辞めちゃったら意味ないもの。労働のメリットって長期で雇用されてこそ最大化するって思うわ。あったところをゆっくり探しましょう。パシフィカさん何してるか気になるよね。よろしくお願いします。私とさやこちゃんの中でしょ。玄関の方からドアが開く音がした。きっとアーニャだ。あの子も後で来るとパシフィカさんが言っていた。彼女も彼女の人脈で仕事を探してくれるとは言ったけど、パシフィカに比べたらうんこだから期待すんなよとアーニャのベン、いやベンだ。ベンだだからうんこのだけにね。うまい。アーニャ来たんじゃない？史上最高にくだらないことでニヤついている私に夜さんが声をかけた。私は適当にうなずき返す。アーニャだって人並みに仕事をしていて、人並みに人脈もありそうなのに、人並みがうんこに置き換わってしまうような強大な人脈をパシフィカさんは持っているようなのだ。ちょこちょこ言ってること難しいね。お湯でも引っ掛けから締めましょう。すごいな。チャーシバクと同じ感覚なのかな。そう考えると彼女は少し怖い。お湯をなみなみと注いだケトルを夜さんに手渡して楽しそうに待ち構えるパシフィカさんのことが。私が知らない、もしかするととても恐ろしい一面を彼女が持っているのだとしたら、
いや、もう持っているのは決まっているんだ。それがどんなものかわからないのが怖い。それが分かったとき、私は今まで通りパシフィカさんを大好きでいられなかったらどうしよう。それが彼女に伝わってしまったら最悪の想像だ。彼女に嫌われたくない。形はどうあれ、外の世界からこうして私を再び迎え入れてくれた彼女に。アーニャが来たらこっそり聞いてみよう。本人に聞くよりきっとマシだ。そんな風に私が決心を固めると、リビングの戸が大きな音を立てて開くのと同時に。あ、アーニャ？お前一晩でそんな。男の声がレイキと一緒に部屋に飛び込んできた。どこかのんびりとした空気が切り裂いた。手にはそれだけ十分鈍器として使えそうな、大口径の拳銃が握られていて、私たちは誰が言うこともなく黙って動きを止めた。モート。あらモート、予約もなしに事務所に遊びに来ていいのはとびきりのお得意様か、そうでなきゃ私の親友だけよ。特別なお得意様はまだいないから、今来ていいのは親友だけ。そしてあなたは友達ですらない。電話で予約して出直してらっしゃい。パシフィカさんに用があったのか。お前クソ、このクソはまあ俺の千載一遇のビジネスチャンスをめちゃくちゃにしておいて、よくもそんな顔を。気になるね。勘違いしないで。私は私の仕事をしただけ。あなたの手抜きも中抜きも事実でしょ。私に起こるのはお門違いでは。教会の人と仕事がかぶる。教会とは別に仕事してるのかな。その物騒なものを下げるべきよ。きっと後悔するわ。こっちには忍者がいるからね。マジでかっこいい。どっちが？夜さんがぼんやりとつぶやく声で驚く。違う人かな。顔似てるけど違う人。驚きとともにどこかに行っていた意識が戻ってくる。相手は男一人。重たい銃を構え続けるのに疲れてきたのか、銃口がプルプルと震えている。きっと銃の扱いにはそんなに慣れていないんだなと思う。どちらにせよ、そのてっぷりと膨れ上がった腹を抱えてはそんな機敏な動きはできないだろう。ガント。俺はあのガントの野郎には負けたくなかったんだ。そのために何だってやってきた。でもあんたは横からしゃしゃり出てきて全て台無しにしやがった。紹介に全部チクったのはお前なんだろ。紹介。そうよ。私は私の仕事をした清廉潔白にね。法外なマージンで私腹を肥やしているお前がよくもそんなことを言えたもんだなと喧嘩しておりますが、紹介があるらしい。この状況自体は良くないことだけど、パシフィカさんの役に立てそうなのは私にとって嬉しいことだ。それでどうするの？お、意味ないわ。どうせすぐに戻ってくるんだから。もっとあなたガキなのよ、発想が。パシフィカさんの声は冷たい。男が発していた暑苦しいだけの言葉の熱気が一瞬で遮ってしまった。死んでもまた戻ってくるもんね、この町では。
それがそれでもお前に鉛玉ぶち込んで覗いちまわせることだけはできるだろうが。銃を下ろせ、こっちには忍者がいるんだぞ。私たちには無限に時間がある。紹介からの信頼を取り戻すには十分な時間が。どうするのが賢いか判断することはできない。紹介に入って仕事をしてるんだね、この人たちは。理屈なんか知るか分かるか、俺の気持ちなんて何をしたんだろう。男の声がわずかに涙ぐんでいた。一方、パシフィカさんの態度はいよいよ猛然として、男が持つ銃が見えていないんじゃないかと思うくらいで。お、聞きたい。ふっと緊張を和らげてパシフィカさんは言った。男がもごもごと言いよどんで、そしてやっぱり喋るのをやめた。パシフィカさんはお金で問題を解決するつもりだし。へえ。目線でそんなことをする意味ないとサインを送る。鋭いパシフィカさんは気づいてくれたけど、聡くない私にそのウィンクの意味を推し量ることは少し難しかった。印鑑。パシフィカさんは机の上に置きっぱなしだったポーチを取り上げて、その中をごそごそ探っていた。口紅？そして何か小さな筒、それはきっと口紅だ。を取り出す。ああ。支払いなら現金でもらおうか。もうあんたに裏をかかれるのはごめんだからな。あら、困ったわ。パシフィカさんの手元で何かが光った。同時にパンと乾いた音が。お？ゴトンと男が銃を取り落とすと、そのまま男は肩を押さえてうずくまった。おー、かっこいい。そんな小さい銃もあるんだな、世の中には。あなたには鉛玉払いするしかつもりがないもの。いいな、それ欲しい。それ一個持っとこうよ。忍者っぽくなるよ。パシフィカさんの言葉を聞いて初めて、私はパシフィカさんの手にあった口紅のようなものがとても小さく、そして銃にはとても見えないようだ。外見に偽装された銃であることに気がついた。2回目のお支払いもお望みとあらばいたしましょう。どうやってリロードしてんの？一発装填式かな。男の取り落とした銃を拾い上げて銃口を男に向けたパシフィカさんは静かに言い放つ。パシフィカさんの細い腕には大きな銃だったけど、なぜかそれは男の中にあった時よりもそれらしく見えた。その銃もらおう。ちょうど玉切れになってたし、性能もこっちの方がいいでしょう。男がもごもごと何かを思いていた。けれどそれは言葉にならないまま消えていった。痛みが言葉を彼から奪っているに違いない。パシフィカさん、結構足癖悪いよね。いいな、このアングル。これは大丈夫だよね、YouTube くん。見えてないもんね。うめくばかりの男にパシフィカさんが蹴りを入れる。もっとちゃんと言うならば、弾が着弾した後であろうその一点めがけて。やるね。叫び声の代わりに男はその身をビクンと跳ねさせた。今度は仰向けに垂れ込んだ体。何秒かの気絶を挟んで意識を取り戻すと、男は泣きながらパシフィカさんに懇願する。お、消えて、今すぐに。あなたのお仲間にもここで起きたことをしっかり伝えて。わかった？いいね。
強い女はかっこいいね。パシフィカさんが一歩男に詰め寄る。男の肩からは銃弾が抜けていないように見えた。関節に弾が残ったままその場所を蹴られる苦痛を思い出したのか、男は這いずって距離を通ろうとする。おお、身の程を知れ、クソったれ。そんな言葉とともにブーツの底で思いっきり尻を蹴り飛ばされた男はその勢いされも利用せんとばかりに思いがけないすばしっこさでハウハウの形で外へ逃げ出していった。達者でな。横にいる夜さんに目をやった。予想はしていたけど、それはもうこれ以上ないほど目を輝かせて、パシフィカさんに駆け寄って抱きついた。どこだろう。すごすぎ。あれ、もう一回やって。さっさと薄なベイビーって。あ、アーニャだ。よし。男が開け放していったドアからひょっこりとアーニャが入ってくる。もうなんだっけ、モートン。あ、本当だ、まだ治ってる。いつ頃直したんだろう。なんか変な感じになってたっぽいな。もうなんとかが入ってたから。なら出て行ったのも見えたでしょ。もう済んだのよ。あ、例のこととてもよかったわ。あと1ダース発注させて。こういうのが欲しかったのよ。あ、口紅式のあれアーニャの作品なんだ。もう一個ちょうだい、僕に。お金ないんだけど出世払いでいい？お、マジか。あれ自信作だったんだよな。なんて言うんだろう。もうちょっとなんとかしたいけど映画みたいにはいかないっていうのはわかるけど、いや十分でしょう。パシフィカ先生って何者？夜さんが私にこっそりと耳打ちをした。いよいよもって私の中で膨れ上がっていた疑問とぴったり同じ内容で、だから私はちょっとだけ気を緩めて。難しいね。ちょっと後で調べてみよう。わかんないです。きっとエージェントなんですよ。忍者とエージェントがいる。もうこの事務所に入ろう。エージェント何の？なんかのです。言ってからこんな適当な発言はまるで夜さんみたいだと思って恥ずかしくなった。で、2人の方の守備はどうだった？ちょっと合わなかったみたい。そっちは何か持ってきた？いや、ない。ごめん。一応探してみたけどさ、人手が過剰な場所も足りない場所もないって感じ。ほんとすまん。そうじゃなくて、ただそっかって思っただけで。じゃあ2人でなんかしよう。開業しよう。分かってるよ。なんていうか、この街はよくできた機械みたいなもんでさ、今の人数でぴったり街が回るって感じがするね。ずっとこの人数だったから、そういう形に最適化されているのかしら。1024人。この町の幽霊の数。夜さんが増えたから1025人になった。本当に1人増えただけ？そのうち1023人には仕事があって、私と夜さんに2人だけそれがない。1024も仕事があるの？100人くらいニートいない？あ、でもさっきレモネードスタンドの店員。レモネードスタンドいいね。
ホットレモネードやろうよ。このクソ寒い街でレモネードスタンド売れっていうの正気？頭クラーラなんじゃない？クラーラは死んだよ。アーニはもともとその屋台をお芝居のセットとして作られたけど、普通に使うこともできるとかそんな感じのことをもごもごと言った後、使えないのかな？ホットのレモネードあるよね。ごめん、使えないわな。頭クラーラだった。コーヒーくれ。そう言ってソファーに身を投げ出してしまった。ごめん。声には出さないけど、私にはもう一度心の中でだけやってみた。はいはい、二人もおかわりいる？カフェインいいね。カフェイン万歳。何がごめんなんだろうか、自分でもよくわからない。取り留めのない罪悪感があって、それはこの前みたいに教会に突撃したからといって解決できるものでもなくて、私は無力だった。パシフィカさん家に来たらパシフィカさん家のうまいコーヒー飲まなきゃな。紅茶もあるんじゃなかったっけ？コーヒーの方が美味しいのかな。この小さな町という共同体の中できちんとした役割を持てている二人がとても大きく見えた。あれ、それじゃあ自分の部屋に引きこもるようになる前の私は何の役割を担ってたんだろうか。まあ最悪あれよね。お湯を沸かすためにキッチンに引っ込んでいたパシフィコさんがカップを持ったまま私に歩み寄ってくる。お、いいじゃない。やろうよ。私のボディーガードでもやってちょうだいな。仲介役が物騒なのは変わりないから。忍者がいてくれればああいう手合いも来なくなるはずよ。安心しなさい。もうそんな顔しないの。それがいい。パシフィカさんの白くて柔らかい手が私の頬を優しく包んだ。私はそんなにひどい顔をしてたのかな。きっとそうなんだろう。なんで？私は焦っている。こうして優しさを享受し続ける自分を否定したい気持ちでいっぱいでいる。私を何も与えられない。ボディーガード、そっか、その手があったな。たっぷり踏んでくれよ、さよこ。フリーでボディーガードやろう。いっぱいあるでしょ、仕事。だからパシフィカさんのボディーガードによってどれだけの敵をやっつけたとしても、私の気持ちは晴れないだろう。それはパシフィカさんの行為で与えられたものに他ならないからだ。あ、アーニャにお湯をかけるの忘れてたわね。なんだかわからないけど永遠に忘れていてほしかったな。帰ったら夜さんに提案をしてみよう。提案が受け入れられたらその相談もできる限りみっちりと。そうすれば私も疲れて多少のいびきも気にしないで寝れるはず。そんなことを考えながらケトルを振り回す夜さんを眺めていた。お、フリーでボディーガード始める？あ、見て。見える？看板のかわいいイラストがちっちゃく書いてある、下の方に。提案はいいねの一言と矢に性欲親指を立てて見せる夜さんによって1秒以内に可決された。これ可愛くない？イラスト。2人で描いたのかな。パシフィカさんに頼ってばかりではいけないので、私たちも自力で就職活動をしましょう。提案の内容はだいたいこんな感じ。夜さんはやるなら徹底的にとか言ってどこからか持ってきた段ボールに文字を書いて、さらにそれに簡単な加工を施した。その手先の器用さに私は密かに舌を巻いた。心の中で拍手すらした。
けれどやっぱり彼女のいびきはうるさく、寝起きでも元気いっぱいの彼女は私をイラつかせまくっていたので、口に出して称賛することはしなかった。何時間かそうしていたと思う。動いていれば少しは焦りも消えるかなと思ったけど、実際にはそんなことはなく、寒さと疲れと羞恥心で私の精神はますます摩耗することになった。でもこれが私にできることだと本気で信じていた。だから次の日もまた次の日もそのまた次の日も私たちは当該に立ち続けた。夜さんはもはや飽きていた。私もいい加減うんざりしていた。この町の雇用が飽和していることは多分間違いなくて、その上でわざわざ路頭で仕事を探してこんな格好をしているやつに仕事をやるかという話で、今すぐにでも雪の上に倒れ込んでしまいたかった。そんな私たちに声をかける誰かの声。お、ちょうどカフェ店員さん来たね。夜さんはいつも物騒だな。仕事ある？忙しそうだったじゃん。雇ってよ。私たちはできなかったみたい。対象は夜さんで、こういうことは一度でもなかった。私が漫然とサンドイッチをしている間に、夜さんは少しずつ知り合いを作って、少しずつこの町に溶け込もうとしているようだった。あ、パテルさん、調子はどう？この前はありがとう。ちょっとだけ気が楽になったよ。言えないが、マシにはなった。本当にありがとう。また店に来てくれ。だったら2人で雇って。人手足りてるんだ。あれで？うちに人手は足りてるんだ。すまないね。そっか、穴が開いたら教えてね。あ、その時は必ず。それじゃあね。この前って？パテル氏の後ろ姿を見送りながら私は尋ねた。へえ、いつの間に。前にちょっと悩みを聞いてあげたんだ。意味わかんなかったけど、全部うんって言ったら嬉しそうにしていたのでよかったと思いました。それって意味あるんでしょうか？そうだね。肯定してほしかったんだよ、誰かに。肯定？それでもいいんじゃないって。本当は良くないかも。いいなあ、この顔。それでも頑張ったのは本当だよ、多分。そうですか。そんなもんだね。そんな顔してたもん。信じてあげたいなって。そう言って夜さんは曖昧に微笑んだ。いや違う。私が曖昧にしか解釈できないだけだ。かろうじて分かったのはその笑みが嫌に綺麗だったことだけ。綺麗すぎて羨ましくて、もはや憎らしくもあった。こんな風に綺麗に笑う人だもの。きっと仕事も見つかるに違いない。でも二人一緒じゃないと嫌なんだよね、夜さんは。私と違って。何でもありません。私はあっちの通りに当たります。夜さんは広場。私はふらふらと路地裏へと歩みを始めた。仕事を探している人がこの先にいるとは思えない。ただ一人になりたかっただけ。歩けば少しは気持ちが晴れるかなと思ったのだけど、歩けば歩くほど疲れていくばかりで、それは無駄な抵抗だったらしい。昔バスを待っていた雨の日のことを思い出した。
30分間隔のバスを20分くらい待って待ちきれなくなって電車で帰った日のことを思い出した。あと10分で来ることが分かっていても、バス停から歩いて15分かかる駅まで歩いて電車に乗ったのだ。20分も待ったのにその苦労を無にしていいのだろうかと思ったのはすでに歩き始めてしばらく経ってからだ。単にじっとしているのに飽きたのだろうなと思う。自分が何をしているのか分からなくてなんとなく行動してしまった。自分で自分が分からなくて気持ち悪い。その時の気持ちに今の気持ちはよく似ていた。曲がり角で静かにぶつかった。お、昨日見た顔だね。見覚えがあった。そう。確かに教会に忍び込んだ時に入り口でスイカっていうのかな押していた男、適当にミントを砕いてお楽しみで懐柔して、その後私が殺した。もう生き返ったんだね。イエス、今日何人 ?6 人。いけるか。男の背後には仲間とおぼしき似たような風体の男が5人ほど。ああ、そうだ。左側の背でかいのちょっと厄介そうだね。男たちが隠し持っていた銃、そうでなければ刃物に手を伸ばそうとする気配。口ではそう言っていたけど、ストレス解消の手段が向こうからやってきたことに少しも喜びを感じていないかと聞かれれば、それは嘘だったと思う。寂しい暴力っていう実績を解除しました。キャッチコピーにあったやつね。壊れてしまった看板と少しばかりの現金を持って帰宅した私を出迎えたのは夜さんと見知らぬ家具たちだった。やったのかな全員。これどうしたんですか。もらい物。そんなに部屋広かったか。置ける場所ある。そう、あと食べ物も。2人まとめてやっとえない代わりにって1人ならなんとかなるって人もいたけど、2人まとめては厳しいってさ。1人ならなんとかなるんだね。これが私と夜さんの差。夜さんは多くの人に善意によって仕事を見つけられないながらもそこそこ充実していた。一方、私は自分がかつて殺した相手をその仲間も巻き込んでまた殺して、その死体から現金をせしめて帰宅した。6人分。それがいいよ。もう仕方ない。起業しよう、さよこさん。デリバリー忍者サービスってのはどうかな。忍者がデリバリーするサービスなんだけど、何かを。もう私に付き合うことないですよ。6人やってきたよ。夜さんは自分で仕事を見つけられるはずです。私と一緒でなければ、あなたはいろんな人から愛されて立派に仕事もできますよ。なんでそんなにこだわってるんだろう。でもさよこさんと一緒じゃないと意味ないもん。夜さんは困惑して少し怒ってるように思えた。そんな顔をする夜さんは初めてだ。でも私だって引くわけにはいかない。それに私は誰かを傷つけることだけが得意なはずだから、多分それは私にとってあなたに語る唯一のことだ。夜さんに仕事があって私には仕事がない。夜さんが優秀なのは事実なんだからいいじゃないですか。でもそんなのダメだよ。よくないね。
ダメじゃありません。私がとても惨めな気持ちになるから、どんどんあなたが嫌いになっていくから。だから出ていくべきかな。ああ、できれば。さやこさん、何ですか？ああ、喧嘩しちゃったかな。また気まずい感じになっちゃったね。なんでもないけど、住み込みの仕事一人のやつ紹介してもらったから、それに行くよ。それがいいと思います。お世話になりました。うん。とは言ってもその日は遅かったので、二人で同じベッドで寝た。関係性の終わりはドラマよりもダラダラしたものになるものだ。夜さんはいびきもかかなかったし、身動き一つもせず、お行儀よく眠った。世界で一番嫌な女になった私は、ベッドの中、彼女の体温を感じながらそんなことをつぶやいた。あ、ローディングで走ってる人のシルエットが変わってる。行っちゃうのか。じゃあお世話になりました。家教えて。今度遊びに行こうよ。行っちゃった。ドアがやけにゆっくり閉まるように見えたり、閉まる音がとても寂しく聞こえたり、そういうことは別になくて、さっぱりしたものだ。やっぱり私は冷たい女だなと改めて思ったりした。ほんの短い間とはいえ、寝食を共にしたゆるさんとの別れだというのに、心は全然動かない。何秒間かぼんやりした後で、外まで送るくらいした方が良かったのかも。なんて今更のことつぶやいてみたりする。でもそれも嘘という感じがするな。外まで見送って、彼女の姿が消えるまで手を振って、そして雪の上に残った足跡を見てしんみりするなんて。少なくとも夜さんを追い出して私がそんな態度をするなんて変だな。偽善ぶっていて本当の気持ちを隠しているみたいで、本当の気持ち。そうだ、夜さんが私は夜さんに出て行ってもらいたかった。今までの暮らしが別に好きだったわけじゃないけど、少なくともいつもうるさい誰かと一緒に暮らすよりはずっとマシで、マイナスだったからゼロに戻したかったのだ。夜さんは出て行った。私の生活はゼロに戻った。なんだか仕事を見つけなければいけないという気がしていたけど、そんなことはなかった。要は彼女がこの部屋を出て行けば済むんだった。現にそうなった。解決。裸で放り出したわけではなく、自分で仕事を見つけて、新しい居場所を作って、そして出て行った。そのうち街角で会うこともあるだろうし、別にまた一緒にパテル氏の店でコーヒーを飲むこともあるかもしれない。夜さんは仕事の愚痴を言う。そこにはパシフィカさんもアーニャスもいて、その愚痴に共感するみんな笑う。私もその雰囲気につられて少し笑う。そんな未来を想像してみた。すべてが丸く収まった。おめでとうございます。あなたは最適解にたどり着きました。きっとそう。多分そう。目を閉じて首を縦に振った。自分で自分を肯定しようとしたのだ。しばらく首を振っていたら、さすがに気持ち悪くなってきて、ちょっと横になろうかなという気分になった。寝るべきだよ。そうしたら少し元気が出るかも。そうだよね。
元気が出たらパシフィカさんとアーニャに話をして。うん。玄関のベルが鳴って私はとっさに目を開いた。と思った時にはもう起き上がっていた。夜さん？ドアノブに手をかけるその一瞬さえももどかしく思いながらドアを開けた。おお、いつぞやのおっさんじゃないですか。その通りじゃ。何がその通りなのだ。何にもその通りなんかではなく、そこにいるのはいつぞやの老人だ。パシフィカさんやアーニャのこと、自分のこともろくに思い出せないのに、この老人のことはすぐに思い出した。記憶が鮮明だからだと分かっていても、そのことに気がついた。人違いです。赤と汗とわずかな糞尿臭、それが一瞬にして肺の中に滑り込んできて、私は眉をしかめた。扉閉めよう。なんだこいつ。わかりやすく言うとな、ここの部屋が空いたと聞いての、女の子の一人暮らしは危険じゃろうし、わしが暮らしてやろうというわけじゃ。お前がいた方が危険だよ。結構です。彼がもはや正気でないことは確かだ。そして私の心をかき乱すことに彼はとても長けている。彼自身がそれを理解していないことだけが使いかもしれない。なんじゃ、何がいけないのじゃ。屈強な男は嫌いかの。わし調べによるとイケメン老人は税金も優遇されるんじゃ。しかも今ならクリケットのあれもついてくるぞい。あれって何？武力なら間に合ってます。懐からよくわからないヘラみたいなものを取り出して振り回しながら叫ぶ老人。だからそれがすっぽ抜けて階段の方に飛んでいくのが視界の端に見えた。私はもともと一人暮らしだったんですよ。だから一人でも問題ないんです。すぐに追い払わないときっとまた嫌な思いをする。そんなのは嫌。無論それも知っておるよ。急に静かな口調で老人は語り出す。お近い。お嬢さんはずっと一人だった。しかしもう一人でない状況を知ってしまった。変化したのじゃ。不可逆にの。もう元には戻らない。お嬢ちゃんの復元は不可能じゃ。自分の開いた穴に気づいてしまった今、お嬢ちゃんは今存在できないじゃろうな。顎ひげを触りながら老人は淡々と語る。感情を交えず正確に現状を伝えようとする無駄のない口調。大学の教授を思い出した。彼は元気かな。いや、大学に行ったことなんて私にはあったっけ。何言ってるんだろう。わからない。なんだ。お嬢ちゃんはわしの仲間だと思うとる。お嬢ちゃんの穴はわしの穴じゃ。だからの埋めに来たのじゃ。穴ってどれ？クリケットの？唐突に大きな声を上げて、そして大げさな身振りをしながら彼は続けた。心の？そういうこと？我ながら良い例えじゃ。全然用意してきた言葉じゃなかったんじゃが、しかし出るもんじゃのう。え？これ大丈夫？進んで大丈夫？はい。
雑に埋め立てられて、それはそれでよかったんじゃろうし。しかしそれでは本物じゃないからあんまり意味がないんじゃが、しかしそこにあって、ひらがな。一旦隠しとく？大丈夫だよね。一旦ちょっと隠しとくね。これちょっと間が。まあ確かにぽっかりと穴が開いたような気分なのは見た目よう。実は結構傷ついていることも認めよう。僕の顔を見ておいて。ちょっと待ってね。ああ、はいはいはい。埋め合わせに過ぎなくてもそこにあるって安心するじゃ。ひらがななんだよね、全部。ひらがなだし句読点がないから死ぬほど読みづらいんだよね。埋め合わせに過ぎなくてもそこにあるって安心するじゃろ。そりゃわかるぞ。わしもお嬢ちゃんもそんなに実際に違いもないからの。今とても怖くて、今私の隣に夜さんがいたらどんな心強いだろうと思っていることも事実だ。相変わらずの画面だね。なんで彼女を思い出すきっかけになるようなことを言ったのだろう。違う、ちょっと拗ねただけだ。本当にもうそれだけで出ていくことなんてないのに、あの女どうしてあんなことを。クソ、恩知らずめ、クソは覚えておけよ。違う、そうじゃない。それは本当じゃない。ああ、お嬢ちゃんは本当にどこから来たのか自分で覚えていないの。覚えていないのかの。それも穴じゃな。穴、お願い、私を一人にしないで。あ、じじ戻ってきた。見えるかな。これで僕がちっちゃくなって、これで OK。 あ、増えた。お嬢ちゃんの穴を埋められるのは同じく穴の開いたわしだけということじゃな。そういうことでわしもそう。一人でいるのがお似合いならせめて懺悔することだけでも許してほしくて。今のところ話はわからない。彼女にまた会う準備ができるというものじゃ。そうじゃろう。老人の手が肩を掴んでいることに気づいてとっさに後ずさる。手を離してくれると思ったのだけど、思っている力が強くて、むしろ私が少しよろけただけに終わった。夜さんに会わないと。話さんぞ。もう二度と話すもんか。老人の顔が目の前に迫ってきて思わず目を閉じる。この人は一体私をどうしたいのだろう。そうだ、ここにいるってことは住所も知られてしまっているってことだ。それって逃げ場がないってことだ。わしの愛した大切な。こんなことがずっと続くならいっそのこと。あ、そういえばそうだよね。同じマンションって言ってたもんね。マジパン。おお。老人の断末魔に驚いて目を開けると、何がいい年こいて穴埋めるだよ。そんなに寂しけりゃプリンのカニでも突っ込んでろっつうの。
頭から血を流して気絶した老人とパットだかバットだかを握りしめた老さんがいた。さすがに昨日の今日だから名前はすんなり出てきた。彼女の名前がすんなり出てきたことは素直に嬉しい。いいね。ローだよ。覚えてる？覚えてます。確かニックネームなんですよね。そして私の部屋の上の部屋に住んでいるんですよね。本当の名前は忘れてしまったけど、まあ困ることはないだろう。ローレンね。はい。いや、ありがとうって言いたくて、まともにお礼すら言えない私だけれど、そんな私にも私は慣れつつあって、それよりも老人から解放されたことの方が私にとって重要なことだった。っていうか大丈夫？怪我とかしてない？大丈夫です。元気さをアピールしようとして少し空回りした。ローさんはふっと笑う。まあ失敗ではなかったのかも。ローさんの笑顔を見て私も少し元気が出た。よかった。変質者には気をつけなよ。こいつはこっちで何とかしとくから。死んだかな？臭いなこいつ。はい、ありがとうございます。気にしないで、また夜ちゃんと遊びにおいでよ。喧嘩しちゃったんだよね。老人を引きずりながらローさんは階段を降りていく。思ったよりスプラッタだ。老人が残した結婚と私が取り残された。結婚も消えるのかな？出た。行けたら行く。僕もよく使う大体行かない言葉。行けたら行きますは大体行かないから。口の中だけで小さく返事をした。後でスケジュール確認しますは大体行かない言い訳。この一軒家はパシフィカさんの家に似ているけれど、それよりさらに一回り大きくてある種威圧感があった。ここは田舎町で時価ね、もう相応に安いはずだけど、これだけの家を持つにはちょっとしたお金持ちでなければ無理だろう。その家が夜さんの就職先。いいとこ入れたんだ。確かマーガレットという名前の老婆の家らしいけど、お金持ってそう。もちろんそんな住人のことなんか私は知らない。私はやっぱりと言うべきか、玄関のベルを押す勇気が出なくて、足元の雪を拾ってもて遊びながらだらだらと時間を過ごしていた。ベルを鳴らせば夜さんが出てくるか、他の人が出ても取り次いでもらうことくらいはできるだろう。夜さんに会ってごめんなさいと伝えて、そして夜さんと暮らしたことを後悔していないことを伝える。でもそれって結局は私の自己満足だ。それで何か変わるのかといえば、それが私の思いを伝えることで夜さんが少しは気分を良くしてくれるかも。どうせもうこれ以上ないくらい関係は最悪なんだ。頑張ってみる価値はあるかもしれない。そうだ、頑張ろう。でもならないかも。むしろ夜さんがきっと気を悪くする可能性について考えた。やらない後悔よりやる後悔ね。人の関係っていうのはゼロが加減じゃなくてマイナスってこともごくありふれている。これ以上なく固く握った雪だるまはその辺に放り投げた。だったらなんで追い出すようなことを言ったのだと罵られるかもしれない。怖くなってきてやっぱり帰ろうかなと思い始めた。それでも立ち去るのはいけない気がして、また新しい雪をすくって固め、そして投げつけた。
足元の雪がなくなって、そろそろ土をすくって泥団子でも作ってやろうかと思った頃、ドアが開いた。あ、どうも、おお、大丈夫だよ。私はちゃんとうまくやってるよ。心配しないで。いや、そういうことじゃなくて。無理って前払いでお給料もらったからね。生活は大丈夫。そもそも泊まり込みなんだからお金はあんまりかからないし。夜さんは曖昧に笑った。私の第六感なんて全然当てにならないと言ってしまえばそれまでだけど、なんだか無理して笑っているようなそんな気がした。そうじゃないんです。話したいことがあって、マーガレット、すごいファンキーおばあさんが出てきたよ。ここの町の老人は変わった人ばっかだね。しわがれた女性の声、いや老婆の声。おお、ペットシッター。へえ、ここの家のペットの世話をしてるんだ。あんたが邪魔してんのかい。私はね、高い金払ってペットシッター雇ってんだよ。バカにすんじゃないわよ。何飼ってるんだろう。猫？夜さんを押しのけるように私に食らいつく。ちょっと動きがリズムカルなの面白いね。ちょっとテンポ合ってない？夜さんペットシッターなんだ。確かに動物の世話が得意そうな感じはする。おお、そんなに？おしゃべりの間にも賃金は出てるんだ。その分はあんたが払ってくれるんかね。バカにすんじゃないわよ。何買ってんの？それ次第じゃない？夜さんが手に持つリードの先にそのペットはいるのだろうけど。散歩？すいませんでした。お、増えた。あ、許されたよ。案外話のわかるばあさんだ。今回だけは許すからね。バカにすんじゃないよ。なんだろう、口癖だね。バカにすんじゃないよが口癖のばあさんだ。今日は老人にひどい目に遭わされてばかりだ。この町の老人はみんなこうなのだろうか。こういう手合いの扱いに長けているはずない私は、ただ謝ることしかできなくて、何も考えずのこのこやってきたことを後悔している。老婆、いやマーガレットさんがまだ何か言いたげだったのを遮るように、夜さんは元気よく言った。ロッキーくん、お散歩に行くんだ。やっぱ犬かな。じゃあお散歩に行ってきます。そう、今や彼女はプロのペットシッターなんだ。無職に過ぎない私が邪魔して良いものではない。一緒に行こう。あ、違うの？ロッキーじゃないの？ヒステリックな悲鳴。一瞬何が起こってるか分からなかった。いや、夜さんが杖で殴られているのは分かったけど、それがどういう意味なのか何秒間か思考が停止してしまった。その暴力があまりにも自然だったせいで、まるで息をするようにマーガレットさんは手にした杖で夜さんの顔を殴った。それだけじゃない。リードに繋がれていたそれを見てしまったせいで、きっと半分くらい心も体も身動きが取れなかった。犬じゃないのかな。ライオンでも飼ってるの？マクレディくん？おお、目に痛そう。全然違う。この子はビスケットちゃん。女の子じゃないの？見てわかんないの？どうかしてるわよ。バカにすんじゃないわよ。
それは縄にくくりつけられた手赤色の粘土だった。わからない。犬も猫も女の子かどうか一瞬で見てわからないよね。明らかにただの粘土だ。オスもメスもあるわけない。ボケてるのかな。あのじいさんの妻かな。行くよと夜さんが耳元で囁いてくれなければ、いつまでもその奇妙にとらわれてずっとそこに立ち尽くしていたに違いない。なんだ急に画風が変わったけど。ビスケットちゃん、違う、単に縄にくくりつけられた粘土だ。を引きずってすでに何歩か歩き出していたゆるさんの後ろをついていく。それってビスケットちゃんって。これはただの粘土だよ。介護なのかな。介護職。夜さんはあっさりとそう言ってのけた。他にも粘土がいるの？他にもいるけど、マーガレットさんには違いがわかるんだって。他にもいるんですか？わあ、それ全部覚えないと怒られるのかな。100個くらい。全部に名前がついてて、マーガレットさんは可愛がってるよ。でも散歩が辛いんだってさ。足が悪いから。100。1025には足りないけれど、それでもペットにしては少しばかり多すぎる。そもそも粘土になぜ名前をつけてペットにしているんだろうか。餌もいらないなら仕事を何してるんだろう。餌もいらない、うんこもしない、うるさく鳴かない画期的なペット。それがペット粘土なんだって。思ったことを口に出してしまっていたかな。超能力。なんてねと軽くおどけて夜さんは続く。へえ、大変そうだ。全部散歩するのが仕事なんだよ。あとはマーガレットさんの家事の手伝いかな。確かに。だったらまとめて散歩した方がいいんじゃないですか。心だってさ。2匹一緒にはダメなの？一度に散歩するっていうのは心がこもってない証拠で、ペットの粘土ちゃんに悪影響なんだって。意味がわかりません。だよね。でもお金はもらえてるんだ。住むところも。だから頑張ろうと思うよ。単純作業は結構得意だし。でもさっき思いっきり殴られてましたよね。しかも杖で。痛そうだった。まるで奴隷みたいじゃないか。今すぐやめましょう。日がな粘土を引きずりまして。こんなの仕事じゃないです。珍しく怒ってるね。前金をたっぷりもらって。それでいろいろ枯れすぎちゃったからダメだよ。踏み倒しになっちゃう。
そんなもの私が言って、その辺の尖ったものでも突きつけて、それで。言葉が失速して停止して、そして地面に落ちる。そんなものは仕事じゃない。私がもたらすことができるのは破壊とか恐怖とか、そういうものだけで、どれも夜さんには必要のないものだ。彼女はこの町で、この町の一員として暮らすことを選んだ。他の人々と調和して役割を持って。ありがとう、心配してくれて嬉しいよ。夜さんは言った。その顔は疲れていたけれど生き生きとしていた。私のちっぽけな後悔なんて切り捨てられてしまう小数点の第何位とか、そういうものに思えてしまった。だから何も言わないことにした。夜さんは自立したのだ。だから私も自立しなければ。ちなみにどれぐらい借金があるんですか？自立すると決めてはいたけど、未練がましく私はそう聞いた。だって私がもし仕事を見つけて、もしその仕事稼ぎが良くて、そしてもし お金が貯まったら彼女を釣り戻せるかも。少なくとももう少しマシな仕事に転職されるかも、なんて思ったからだ。それを目標にして働くのも悪くないんじゃないかな、なんて思ったから。夜さんは指を折って金額を数える。そんなに？夜さんが口にした金額はちょっとばかり私の予想を超えていた。多分そこそこいい車が2台、かなりいい車なら1台買えてしまうような額。そんな額何に使っちゃったんですか？全部使ったの？いろいろ、どうせここしか行き場ないからなって思ったから。思ったから？ああ、もう。そうだ、この人のこういう能天気なところ苦手だったっけ？家買えばよかったんじゃない？夜さんは街を一周すると、また新しいペット粘土の散歩をするためにマーガレット邸へ戻った。もう一周散歩に使ってもいいけれど、私は家に帰すところにした。彼女の背中を見送ることすらしなかった。だって辛くなるだけだから。そうでなければあの老婆を物理的に説得することを考えてしまいそうで。そうだ、歩いている途中で気が変わったらパシフィカさんか、そうでなければアーニャのところに相談に駆け込むのもいいかもしれない。でもあれだけ2人に頑張ってもらったのに。片や夜さんは自力で住み込みの仕事を見つけて、片や私は仕事を探す理由をなくしたのだ。一体どんな顔をして2人に報告すればいいのか、私は途方に暮れていた。でも近いうちに伝えないといけないな。そんなことを考えつつ、ミサイルを横目に見ながら広場を横断していると、あ、クラーラ生き返ってる。見知った少女が段ボールを取り落としてバサリと段ボール独特のこもった落下音が響いた。こちらを見ている。でも私のことを見てはいない。私を通して過去を見ているんだ。恐れている。元気？いくら鈍い私でも彼女についてそれくらいのことはわかる。彼女の名前はクラーラ。もっと詳しく言うなら、私の身代わりとして蜂の巣になったシスター。クソったれって、うんこたれね。うんこたれって言われたからね。蜂の巣になる間際、うんこたれと私に言ってのけたシスター。あの瞬間、私はほんの少しだけ彼女と分かり合えた気がしたのだけど。でもそれは勘違いだったかもしれない。花。私、ずっと言いたかったことがあって。
どもりながらいかにも必死という様子でクラーラが言った。足元に落ちた段ボールからは紙で作った造花がこぼれ落ちていた。あれ、そもそもシスターっていうのも確か正式な身分ではなかったんだっけ？見習いだっけな？じゃあこいつは一体何なんだろう？役割は、生活の収入源は、仕事を探すようになってから誰かに会うとまずそんなことを考えるようになってしまった。ここで今度はこっちがぶっ殺してやるから覚悟しとけよなんて言ってくれたら少しは気分もマシになってくれるのだけど。ごめんなさい、謝られた。え？予想だにしていなかった発言にとっさに言葉が浮かばない。あの後クラーラは考えたんです。なんであなたがあんなに怒っていたのか。目に涙を浮かべながらクラーラは一方的に喋り続ける。あなたは悪くない。きっとクラーラに悪いことがあったんです。だからごめんなさい。私がどう考えているかなんてこれっぽっちも考えずに、ただ自分の考えを、いわゆる模範解答を押し付けるみたいに。あなたのしたことを咎めるつもりはないんです。安心してください。うんこたれって言っておきながら、なんて自己犠牲的なんでしょう。なんて心が綺麗なんでしょう。そんな風に思えばいいってこと？ぶん殴るぞ。相当嫌いらしい。でも今度は暴力じゃなくて言葉で語り合いましょう。教会にぜひいらしてください。紅茶も美味しいお菓子もありますよ。友達を作って仲良く笑顔で。ダメそう。うっとりと理想を語る理想的な女の子の姿があった。ふざけるんじゃない。私に必要なものはそんなものではない。限界を通り越した怒りはむしろ私を冷静にした。同時にある種のひらめきをもたらしてくれて、思考は不純物のない透明な氷みたいに冷え切っていて、そして澄んでいた。そうだねクラーラ、この前はごめんね。私はクラーラを抱きしめた。最初の何秒かだけは体を硬くしていたけれど、すぐに私に身を預けてくれた。クラーラは小さくて、なんだか雰囲気のいい雑貨屋さんで買うような甘いろうそくを思わせるいい香りがした。とりあえずコートの背に雪遊びで汚れた手をこすってつけておく。そう言ってくれてとても安心したよ。これからは私たち友達になろう。不穏だ。相手が言ってほしいであろうことを模範解答をただ演じる。ここにはさよこもクラーラもいないんだと思う。広場の真ん中で理想的な台本をただ上演させているだけだ。嬉しいです。クラーラの愛が通じたんですね。その通りだよクラーラ。ところで今ちょっと困ってることがあってね。金を貸してくれってこと？クラーラ、力になります。ありがとうと言って甘い香りが遠のいて少し胸の中がすっきりする。クラーラの肩に手を置いて、そして心底困ったような表情を作る。淡い色の瞳を覗き込んで視線をがっちりと合わせた。
私は困っているかわいそうな役なんだぞ。そしてお前の役はそれを助ける役なんだぞ。わかってるか？お金の話なんだけどさ。お金のですか？私はかいつまんで現在の状況を話した。特にヨルさんが奴隷同然の不当な労働を強いられていること、そしてヨルさんが日常的に暴力にさらされていること、この2つは強調して伝えた。同情を得られたかな。だからヨルさんの借金の代わりに払いたいと思ってる。でも額が大きいから一人では難しいの。肩をつかむ。手に力を込める。できやしないけどちょっと瞳を潤ませようと頑張ってみせる。おお、だから半分ずつ出しっこしてヨルさんに自由を取り戻してあげようよ。多分できた。右と左の作画の作が差がひねり出すように荒々な声を出してみせる。おお、花も咲いたよ。まだだ。あなただから話してるの。もう一押しだ。もっとだ。私のシスター。もう一声。まだいける？初めての共同作業。大丈夫それ？あ、来た。ちょろいな。まあかわいそうだなとは思う。でもクラーラの気持ちを想像したり、それについていろいろと思いを巡らせたりするのは違うような気がした。根本的にそんなことをしてもしょうがないような感じで。そう。表計算ソフトの関数の気持ちを考える人がいないのと同じように。あ、こんばんは。いらっしゃい。あ、学は教えてないんじゃ。教えてないんだね。ちょっと驚かないで聞いてね。必要減の半分。全額じゃないの？ああ、そういう手法ね。最初に高めの金額を伝えて、で、その後に通常の値段かちょっと下げた値段を伝えて安いように感じさせると、そういう戦法ね。つまり必要額ぴったり。これで私が働く必要はまるっきりなく、あ、違う。普通に必要額だ。別に働きたくないわけじゃないけど、クラーラ相手にはこれぐらい大きく出るのが正しい。きっとこの話はパシフィカさんやアーナにしたら同意。そうだよね。その倍を言えばよかったのに。で、ちょっとみたいな反応されたら、じゃあこれぐらいならどうみたいな感じで必要額を出す。そうすることで、あ、いけるかもって思わせる。いいわね。でもその場合はふっかけたらもっと良かったわね。お前と友達でよかったよ、マジで。うん、私の脳内の2人はそう言ってくれている。これは悪意ある邪悪な金策なのかもしれない。でもクラーラにとっては、切腹した相手が、信頼を寄せて打ち明けた大きな悩みだ。理想的な彼女が取るべき理想的な反応はわかるよね、クラーラ。
いけるかクララ。あとこの話は誰にもしないで。あなたにだから話したんだから。二人だけの秘密。協力してくれる人いるの？ダメだよ、いい？あなたに裏切られたら私また前みたいに暴れちゃう気がするの。一番怖いね。前みたいにという部分でクラーラの肩にわずかに力が入ったのを感じる。彼女は忘れていない。恐怖を忘れていない。恐怖を忘れるのって喜びとか愛情とかそういうものを忘れるよりもずっと難しい気がする。恐怖は判断力を鈍らせる。そのままでも十分に鈍いクラーラが相手だからか、私はいくらか心に余裕を持ってクラーラに接することができた。でもクラーラ、そんな大金、そうだよね、持ってませんよ。やっぱりいろんな人に協力して。誰にも言わないで。困惑したクラーラの大きな目の真ん中を視線で射抜くみたいに。心当たりある？神父の懐からどうよクララ。何でもありません。お金はダメですから。そう言ってうつむくクラーラを抱きしめた。いつかのパシフィカさんのように。そしてその耳元で言葉をささやいた。ねえクラーラ、私たち友達だよね。お互いを許し合った本物の年齢の近い、この先ずっと仲良しな友達。さっきなったばっかです。検索エンジンを使ってなんとかウェブサイトを見つけようと頑張る時みたいに、クラーラが喜びそうな言葉を乱れ打ちにする。クラーラ、落とし方、検索。わずかに体を震わせるクラーラ。私の吐息がこそばよかったのか、あるいは言葉の内容に思うところがあったのか、まあどちらでもいい。私、この事件が終わったらあなたとどんなことをしようかってことばかり考えてる。悪い女だ。クラーラは私の方向の中で身をよじっている。それは少しずつ激しくなる。二人で何をする？こんなことってある？それを考えるのも楽しみ。もちろん一緒にね。私の部屋で二人っきりでね。ベッドで朝まで一緒なんだよ。正しくは夜までね。それでも私は話さない。いかにも当然だというように力を強めも緩めもしない。あなたは私の腕の中でどんな寝起きを立てるんだろうね。クラーラが一度ビクンと身をよじらせて、そして抵抗は止まった。やっぱり神父の懐から。みんなのためにいざという時は今かな。そうだよねクラーラ。そうなんだ。ね。他のものと同じようにお金もしばらく見ていないとなくなってしまいます。だから定期的に見る係が必要で、基本的にそういうのはクラーラに任されているんです。だからいけるね。次の見回りの時、
運び出してくることはできます。これクラーラの死亡フログ立ったかな。2回目。神父様には悪いけど、これはきっと良い使い方ですよね。神様もお許しになりますよね。きっと私も祈る、クラーラが許されるように。ちゃっかりクラーラにだけ罪を着せようとしてるね。じゃあまた今度お金を持ってうちで集合ね。じゃあね。疲れたから家に帰って少し寝るね。おやすみ。99% 嘘でしかない会話だったけど、最後だけは本当のことを言った。本当に疲れていた。別に罪滅ぼしったわけじゃなくて、単に集中力が切れたのだ。ただいま。なんとか家まで帰ってコートのままベッドに倒れ込んで、そのまま寝た。坂の上の映画館から帰ってきた日の夜よりも、やっと一社から内定が出て大学に報告をした日の夜よりも、雪の中で友達2人の死体を引きずって町まで帰った後の朝よりも、教会で大量虐殺をやらかした後の朝よりも。そんなことあったっけ。いや、それは私じゃないな。きっと誰かから聞いた話を自分の話と勘違いしているんだよ。そうだよとか思いながらも、そんなどの思い出の中の眠りよりもずっと深く眠った気がした。玄関のチャイムが鳴ると、私の部屋にはぴったり3人分の緊張感が張り詰めた。お、パシフィカピザだぞ。15分以内に届かなかったからタダにさせようぜ。お、はいはい。で、さやこちゃん。3人、アーニャとパシフィカさんと夜。2人は部屋の奥、玄関からは見えないベッドの向こう側に身を潜めた。2人に目で合図して玄関のドアを開けた。あ、3人で集まってたのか。おお。クラーラのきらめく瞳がそこに立っていた。いや、きらめくというにはちょっとギラギラしすぎている。彼女らしくない。心身ともに浸りきっていた集団に背いた背徳感が彼女を興奮させているのだと思った。確かアドレナリンがどうとかそういうやつ。クラーラの足元には大きなボストンバッグがあった。数えるから見せて。それをいかにも重たそうにクラーラが持ち上げて私に持たせる。おお。そうかもしれないけど、疲れたから帰って寝るね。ああ、ここがお家なんですよね。クラーラ、今日は予定も空いてるんです。だから。クラーラの瞳はわずかに潤んでいて、いろいろと期待しているみたいだった。申し訳ないけど、その期待に応えることはできないんだよ。ああ、確かにそうだったかも。今日も不憫枠かな。この後首が飛ぶかもしれない。
一緒にお金を渡しに行きませんか？上目遣いに私の表情を伺うクラーラ。例の老婆しかり、ロージーしかり、パテル氏しかり、この町の幽霊たちは少し寂しがりだ。コミュニティの中で一定の地位を持つクラーラにおいてもそれは変わりないみたいで。まあ友達がいっぱいいて人生が充実している幽霊なんてなんだかおかしくて笑っちゃうけどね。ああ、いいアイディアだよ、そう思う。けどほら、忍者だし、今度ね、お休み。まあさっぱりと行こう。よく知りもしない人を勝手に憐れるのもどうかなって感じでしょ。自分の所属するコミュニティの資金をその敵対者みたいなものに流してしまった彼女の今度の立場について一瞬だけ考えた。今まで通りみんなのクラーラちゃんではいられないかも。まあいいや。そんな風に一瞬ドアを閉める。背後から完成。やっぱ3人で来てたんだ。2人にはやっぱ伝えたんだね。イかれてるね。全くもって根性がイかれてるわね。100点満点中1万点あげちゃうわ。かわいい。満点の1000倍じゃないですか先生。いいね。100倍やうんこやろ。これでよかったんでしょうか。完全にクズだと思う。確かに。でもクラーラ相手だから。そうよ、ごめんなさいはないわ。今日もクラーラはかわいそうだ。いろいろと勇気が必要なことだけではあったけど、パシフィカさんは、そしてアーニャは私の判断を何も言わずに受け入れてくれた。クラーラへの悪意で固められた絆は固く、私たちは完全に祝賀ムードだった。みんなに愛される可愛い女の子を見てくたばれと感じるタイプの女性艇の勝利だ。ありがとうございました。何もしてないわよ。見てただけ。多分1ヶ月くらい。この町にはカレンダーは存在しなかった。だからかわからないけれど、この町では時間がとても曖昧だった。今日があって、明日があって、明日の明日があって、それ以降のことはまた明日の明日の明日に話を決めようという感じで。しかしこの町にも漠然と過去と未来があるみたいだ。クラーラの集金やこうして再度の結束を見た私たち3人のように、漠然とだけどしっかりと時間は流れてる。だからいつまでも物言わぬ粘土の散歩をしているなんて、そんな時間を積み重ねるなんてまともじゃない。あの人の時間をあの人らしく自由に楽しく生きてくれたら幸せだなと思う。よし、バーンと払ってこいよ。私は仕事に戻るけど。そうよ、早いとこ納品してちょうだい。なんか作ってもらってるんだね。分かってるよ、もうちょい待っててって。なんかまた頼んでるんだ。二人とはアパートの入り口で別れた。私は夜さんを助ける正義の忍者なのだと。どちらかというとネズミ小僧。夜さんは職場に向かう途中、夜さんのね、職場に向かう途中、そんなうぬぼれた独り言をつぶやいてみたりする。それくらいには私は高揚していて、だから注意力も散漫になっていて。あ、ちょっと疲れてる？
ねえ、普通忍者って正義なの？悪なのかな？どちらでもあるんじゃない？狭いこの町でペット粘土散歩途中の夜さんに聞かれてしまうかもしれないなんてことは考えてもしなかったのだ。驚いた時にドヒーったなんていう人、興味見たことないです。そりゃ元ルームメイトの女の子が別の女の子誘惑して組織の金を巻き上げたなんて聞いたらさ、よく無事だったなとかいろいろ思っちゃって。冗談だよ。夜さんはヒヒヒと笑ってから、私のためにどうもありがとう。私ににっくりと笑うと笑みを投げかける。それだけで私は結構報われた気分になってしまう。さっさと支払いに行きましょう。え、ああ、私そそっかしいみたいでお皿割ったり調味料をぶちまけたり、あとビスケットちゃんを殺しちゃったりしてね。死ぬんだビスケットちゃんたち。ビスケットちゃんって何でしたっけ？うんこのうちの一つだよ。それの、賠償、慰謝料みたいなものを請求されててね。だからもっと増えてる。ブラック中のブラックだ。悪質な雇用主。いや、もはやそれですらない。単なる横暴とか搾取とかそういうものだ。私だって休憩時間にタイムカードを切らされる職場に。そうか。あるけど今回はその日じゃない。休憩時間は良くないか？こういう職場にできる唯一のことはそこから離れることだ。辞表を書こう。夜さんはあの家にいるべきじゃない。改めてそう思った。しかし彼女にはあの家しか居場所がないみたい。でもそれは完全な真実ではない。じゃあこれは例え話ですけど、あなたと住みたいって人がいたらどうします？嬉しいよ。でも今の場所からどっかに行っちゃうことはできないかな。思わず夜さんの襟首を掴んで語勢を強めて問い詰めてしまう。そんなにないがしろにされてむちゃくちゃで、そんなんでいいわけないじゃないでしょ。あの人は本当にずっと一人だったんだよ。すごく悲しそうなんだ。確かに漏らすし臭いし意味わかんないけど、あの人がなんでああなっちゃったのかちょっとわかる気がするんだ。あの人を治してあげたいってこと？多分治らないけど、言えなくてもマシにしてあげることはできるかもしれない。そういう意味ではね、少なくともあの場所では私は役に立ってると思うんだ。そんなの何の解決にもならない。あのババアの他に不幸な人が一人増えるだけじゃないですか。不幸な人はその辺にたくさんいるよ。不幸な人が一人増えたってそんなに変わらないんじゃない？そういう話をしてるんじゃないでしょうが。悲しみをごまかさないでただ向き合うことがそんなに悪いこととは私には思えないんだよ。そのためにはこの町はいいところだと思うよ。
あなたは、夜さんはそんなことをするためにこの町にやってきたんですか？目的なんかはないよ。さよこさんと同じように。ありますよ。目的が？うん。目的はね、あなたとあの部屋で暮らすこと。私たちは、幽霊は空虚だ。あまりにも空っぽすぎて、自分たちが幽霊であることさえしばしば見失っている。たまに友達と会ってばかりみたいな話をしたりして、ベッドの狭さに微妙な不満を抱きながら暮らすんです。どうせ空虚なのだから、そこに何を代入してやっても私の自由なはずで。でもそんなのは、それが嘘っぱちの何かであっても、私は夜さんのおでこにそっと指を置く。そう、後付けです。名前すら後付けのあなたが今さら気にすることないでしょう。夜さんはくすぐったそうに笑ってから観念したようにクスクスと笑った。言うようになったね。彼女もまた私と同じように私のおでこに人差し指を触れさせてみてた。伏せてって言ったら伏せてくださいね。やるのか？あ、おう、久しぶり。いや、そんなに久しぶりでもない。やだな、年かな。最近時間の感覚が曖昧だね。この前大変だったね。大丈夫？売ってるの？銃を。は？必要なんです。それだけ言って私はカウンターの上に例の男たちから奪った血と泥にまみれた紙幣を叩きつける。なんだか暴力によって得られた金から新たな暴力が生み出される気配がする。そういうのはお嫌いですか？ローさんは大きくため息をついた。ドレス、でもそれは全く嫌な感じのものじゃなくて。大好き。玉もありったけ。そんなあるんだ。コスプレショップに？走ってる。有り金全部と交換してもらった銃を抱えて老婆マーガレット家まで走っていく。足取りは軽い。走りながら考える。前にもこんなことがあった。いや、つい最近か。結局私は何事も暴力でしか自由にすることができないのか。望んでいないことを力で、痛みで、絶望で無理やりに実現する。そんな奴がいたらどうだ。私はそんな奴は嫌いだ。恨むと思う。いや、ずっと私はそういうものの下で耐えていたような気もする。そしてやっぱりそれを憎んでいて。やっぱり自分はろくでもないんだと思う。夜さんはあの場所にとどまることを選択しているんだから、それでいいじゃないか。私は自分が立ち止まっていたことに気づく。一体いつから？自分が何をしているのかすらはっきりとわからない。自分にたっぷりと呪詛の言葉を投げつけるのに数秒。自分のやっていることが正しくないなんて百も承知だよ。そうつぶやいてまた走り出す。百も承知だから。速度は変わらない。むしろ前より速いくらいだ。でもその足取りは限りなく重かった。
窓の向こう側には分厚く引かれたカーテン。これには防寒の意味がきっとあるんだろうけど、これでは中の様子が伺い知ることはできない。だから侵入するならこの場所がベターだろう。少し時間をかけてこの家の外観を見て回った結果、そういう結論になった。この窓はおそらくリビングの窓。夜さんの話が正しければ、マーガレットはこの場所で日がない一日、テレビを見ているらしい。掛け声とともにガラス窓に適当に一発。さあ、ここからが全て1秒内に済ませなきゃいけないぞ。おお。あ、動く。さあ、始まるぞ。ひびの入ったグラスを突き破って室内に飛び込む。湿っぽい乱気と吸えた糞尿と粘土の土臭い匂いが混じり合ったものが鼻の奥を刺激して、その時にはもう次の声を出していた。私にとってそれは引き金を引いたことと音と衝撃とでしかなかった。何？でも他の人にとってはきっとそれは横一線にフルオートで弾丸をばらまかれたのとことと。わあ。まあでも生き返るしね。どてっぱらに穴を開けて倒れゆく夜さんを見て、私が最初に感じたのは怒りだった。打ち合わせ通りにいかないのはもどかしさ。合唱コンクールで歌ってくれない男子。いや、確か私も歌わなかったけれど。そもそもなんで人前で大声で歌わなければいけないんだ。だいたい合唱コンクールなんてやる意味がさっぱりわからない。それには同感する。イライラを紛らわすためにその辺の机を足で思いっきりひっくり返す。机の上の粘土が宙を舞って夜さんの顔に当たって、夜さんがブヘッと言って、そして完全に動かなくなった。その声が間抜けで少し笑った。夜さんにまだ息があれば二人で笑えたのにね。しばらく沈黙。まだかろうじて鋭敏だった神経がジャーという水音、いや考えるまでもないトイレを流す音だを静寂の中からすくい上げる。あんた今度は何起こしたんだい。どうせすぐ戻せば別れないだと思ったんだろ。バカにしてんじゃないよ。ババア。廊下へ続くと思われる扉の向こうからやってきたのは本命のターゲット。足元に数発ロバは悲鳴を上げると、哀れにもその場にうつ伏せで倒れ込む。その位置に着弾したか、弾が抜けてくれているかわからない。今は考えたくない。本日のターゲットです。ボケてはいるけど良心は一応あるのか。彼女はきっと夜さんの身を案じて逃走を促しているのだ。なるほど。彼女の倒れているところから夜さんの死体は見えない。あんなに雑に扱ってたくせに。そんなことはない。私は愛情たっぷりに育ててやっていたともさ。どうせ嘘かそうでなければ老人特有の単なる思い込みに違いないから、私は聞き流した。愛情の定義は人それぞれでもだからこそ食い違って不幸な事故が起こる。私はそんなことを考えた。ほう。あの子は優しくて本当にいい子で、ずっとそばに置いて私の後を継がせようって初めて思えた子なんだよ。時代？私が作った時代をあの子なら受け継いでくれる。私と同じ苦労をして私みたいになれる。そう言うと老婆は状態を起こすと
体を思い切りのけずらせて苦悩めいた声を上げた。その声をどこかに届かせようとしているんじゃないかと私は思った。でもあまり長いことのけぞってはいられなかった。打たれた痛みが耐え難くなってきたのだろう。ああ、おじいさんの言ってたその時代っていうのがわかんないね。後ってなんだろう。愛情なんてよく言うよ。あの人の気持ちなんて考えたこともないくせに。うめき声を垂れ流す老婆を見下ろして私はそう言った。なんだかちょっと感傷的になってしまったのか。私がこうして夜さんを救出に来たこともまた他の人から見れば理解しがたい行動なのかなとか余計なことを考えてしまっていたからで。老人の言ってる話はよくわからないね。あの子に愛情を受け入れる以外の選択肢なんかあると思ってるのかい。老婆はもぞもぞと動きながら言う。私はその言葉の意味にちょっとだけ気を取られた。それが良くなかったんだろうな。お、老婆は懐から銃を抜いていて私の体には衝撃が走って、そして私は仰向けに倒れながら半ば無意識に小銃の引き金を引いていた。音は全部その後から来たような気がした。単に感覚が変に敏感になっていただけなんだろうけど。私の背中がカーペットに触れるのとほとんど同時にギッと老婆がうめき声がして、適当に撃った弾がどこかに当たったんだろうなと思った。頭の下に柔らかい感触。うんこかと思ったけどこれは粘土かな。でもうんこかも。だったらやだな。確かめたいことはいくつかあったけどそれを確認することはどうやら叶わないみたいだ。そんなことも叶わないくらいの速さで私は意識を失いつつあった。ほぼ即死というところか。あの老婆、なかなかいい腕をしてるじゃないか。この町の女の人はみんな強いんだな。老婆生きてる。どいつもこいつも私をバカにするけどね。私だって考えてるんだ。ペットの子たちの面倒だってちゃんと見てる。税金だって払ってるんだよ。税金やっぱあるんだね。ほとんど金切り声に近い老婆の演説が聞こえた。ぜいぜいという息の音が混じっていた。彼女も多分そのうち出血多量で死ぬんじゃないかと思った。私の方が圧倒的に早く死ぬんだけどね。頭打ち抜かれたのかな。即死ってことは。海は言った？ん？ミサイルの上は声が言って聞こえる潰さないといけない。ミサイルの上の声に逆らう大物になるつもりかい？バカはそっちじゃないかい。罪人の雑魚め。いろんな死に方をして、思いつく限りの全部の死に方とかを体験し終わったら、ここから出れたりするのかな。そんな変な考えが脳裏をよぎって、さすがにまずいなと思った瞬間には私の意識は消えていた。実はその少し前からぼんやりと起きてはいたのだけど、私の意識がはっきりと輪郭を持つ本格的なきっかけになったのは、遠くから聞こえる話し声が知っている声。おお、ゴミ捨て場戻ってきたか。リスポーン地点。それが回収屋の男たちのものだと気づいたその時のちょっとした思考の花火というか、
超電力というかそういうものだった。あ、夜さんだ。反射的に、でも別に急ぐわけでもなく、むっくりと起き上がると夜さんがいた。伏せてって言ったら伏せてくださいよ。当たっちゃったじゃないですか。私は文句を垂れた。伏せてってそういうこと？どういうこと？それ以外にどういう意味があるんだと思ったんですか？え？いや、それがね、あ、何か大事なことに気づいたみたいに、夜さんは私の瞳を覗き込む。どうしたんですか？私、あんまり人の話を聞かない方なのかもしれない。乾いた笑いが漏れた。いや、別に悪い意味じゃなくて。そっか、一歩前進ですね。認知することから始めますからね。おお、カウンセラーさんみたいなことをおっしゃいますね、さよこさん。夜さんがおどけて、私は今度こそ声を上げて笑った。夜さんも笑った。仮にもさっき死んだばかりなのに、のんきだなとか我ながら思う。私たちの笑い声に気づいた回収屋の男たちが、おーいと声をかけてくる。少し驚いた様子の彼らに、なんかちょっと散歩に来てて、と夜さんはさらりと答える。こういうところは本当にすごいなと思う。人の話は聞かないけれど。いいね。そのまま雑談が始まってしまいそうだったので、私は口を挟んだ。お仕事が終わってからでいいんで、帰りに家まで乗せてってくれませんか？夜さんが口を挟もうとするけれど、私は強引に続けた。うちっていうのは私たち二人のお家って意味です。いいね。帰ろう。夜さんが信じられないみたいな顔をして私を見つめていた。驚きと嬉しさが入り混じった表情。家具はそのままなのかな？夜さんがもらってきてたやつ。所有欲なのか、食欲なのか、承認欲求なのか、あれの欲求なのか、分別不能の欲しいなという思いがこみ上げてくる。もちろんちょっとした達成感も。構わないよ、構わないが、ウィーダー格の男は少しだけ言いよるも。いい加減彼らの名前も覚えないと。名前って聞いたっけ？もちろん仕事を手伝ってくれるんだろ？やろやろ。報酬ももらってこ。全然やります。後ろでもう一人が歓声を上げた。私も一緒に歓声を上げたい気分だったけど、恥ずかしかったので心の中で上げるだけにした。お、いっぱい回収できたね。つがなく仕事を終えて、私たちはトラックの荷台に揺られていた。心地よい疲れに私はうどうどする。あのさ、さよこちゃん。あれね。アーニャが持ってきたあのレモネードスタンド、まだあるかな？うとうとしているところを邪魔されたものだから、私の返答も少しずさんになる。あると思いますけど。お、いいね。レモネード屋さんやろうよ。あれでビジネスをしよう。レモネードで？違うんだ。カウンセリングしてる？ビシッと患者を指す白衣姿の夜さん。はい、次の人。
その後ろには長蛇の列。お題はこっちで相談屋みたいな。患者さんに声をかけた。いいね。私の手のひらにコインが何枚か落とされた。パテルさんのところでコーヒー2杯くらいは飲めるかなという金額。それを簡易レジにしまったところにもう次の診察が始まっていた。いつも起きると外に車が止まっていて、その中からおっさんの泣き声が聞こえてきて、それが毎日でおかしくなりそうなんです。怖いね。想像上のおっさんではないでしょうか。それでいいのか？闇医者だ。料金は均一、決して高くはないけれど、このスピーディーさ、加えてこの長蛇の列ならそこそこの儲けになることは間違いなかった。そもそも元手が一切かかっていないのだし。まあ確かに。値切ってきたり診察の正確さを疑うような客も今のところはいない。教会を一人で崩落させた忍者が隣に立っていれば、そんな勇気を持てる人は少ないだろう。あら、ボディーガードさん、調子はどう？新ビジネス始めました。どうですか、パシフィカさんも。こんな隠れた需要があるとはね。渡したことが盲点だったわ。やるじゃない。夜さんの考えですよ。看板の絵かわいいね。どっちが描いてるんだろう。レモネードなんて売ってもしょうがない。売るべきものはもっと本質的なものだ。夜さんの主張は大体そんな感じだった。いいね。この町の人たちはみんな孤独で、悩みとかを相談できる感じじゃ全然ないんだよ。それでお金取るんですか？取れるかな？取れるよ。あのおばあさんと接してたらそんな風に思った。こんな会話があったんだよということをパシフィカさんに説明する。でもさよこちゃん、こういう仕事っていろいろな悩みを聞くからストレス溜まりそうじゃない？確かに。いいえ、それは心配してないんです。あら、ドライなのね。まあそういう割り切り方も違うんです。私は意地の悪い笑みを浮かべて言った。なるほどね。あの人の話聞かないですから。自転車を漕ぎながらあの子といろいろ話をした。車の音、それとセミの声がうるさくて、二人で大声を張り上げながら。あの子が話すのはクラスメートのちょっとしたスキャンダルとか、かっこいい俳優がどうとか、
欲しい服があるんだとか、そういう話題。私にはどうやったってピンとこない話題。やっぱり世界違うな。男の子からも人気があって、休み時間はこれでもかってくらい大きな声で友達とおしゃべりして、誰も文句を言えないグループの中でも特に強い発言力があって、あの子っていうよりは取り巻きの子たちが反逆分子を見つけ次第叩き潰すみたいな。学校でのあの子はマフィア映画の幹部メンバーと似ていると思う。見た目が可愛いのを差し引いてもそういう子って苦手だ。ましてや映画に行こうなんて。でも彼女は幼稚園からずっと一緒のあの子で、小学校に上がった日、クラスが一緒になれてとても嬉しかったあの子と同一人物なんだ。元はいた似た者同士で仲良しだったけど、なんでだろう。いつの間にか喋り方もクラスでの立ち位置も全然変わってしまった。掃除で一緒になった時に偶然二人で一緒に喉が渇いて、それで二人で教室に水筒を取りに戻った。その時、映画に行こうって言われたんだ。私は聞いた。二人だけで。うん、あの子は言った。そういうわけで私はこうしてペダルを踏み込んでいる。おろしたてのかわいいワンピースとサンダルのおかげで、私はなんとかあの子と並んでゆるい坂道をぐんぐん進んでいける。あの子ほど垢抜けてはいないけど、ギリギリ資格はあるという感じで。そんな風に言うと、私がまるで楽しんでいないみたいな言い方になってしまうけど、私は楽しんでいた。暑いばっかりで、大好きな冬から一番遠い街のど真ん中にもいいことはあるんだなと思った。ギリギリのところで赤信号になってしまってブレーキをかけた。二人で遊ぶのはきっとこれが最後だ。悲しいことだけど、私たちは違いすぎてしまったから、きっとこれは自然なことで。目の前を大きなトラックが通り過ぎていって、むわっと排気ガスの匂いが広がる。普段ならしかめっ面でもするところだけど、今日だけは許した。あの子に迷惑がかかるといけないから、宿題の絵日記には書かないことにしよう。永遠に秘密のまま。でも、私はずっと覚えておこう。死ぬまで。できれば死んでも。これがきっと最後だって、あの子も同じ風に思ってるんじゃないかという気がした。だから楽しまないとって思ったのかも。実はさ、私が信号の赤色を見つめていると、あの子は少しだけ声を落としていった。もともと小さい私の声があの子に届いたかはわからなかった。来週、長谷川と映画行くことになっててさ。すごい。別にすごくないけど。あの子ははにかんでいった。長谷川、運動ができて男子たちのリーダーで。あの子と一緒に映画を行くにはふさわしいかなと思った。じゃあ今日はそのデートの練習ってこと？あの子はただでさえ大きな目をもっと見開いて私を見ていた。私がそんなことを言うのはきっと予想外だったのだ。やがて、ふふっと、あまりにも自然に笑った。私は結構きついこと言ったかも。教室でこれをやったら次の日から私の学校生活はひどいことになるだろう。でも、今はそんなこと、これっぽっちも意識する必要ないんだよ。とあの子の笑みが教えてくれる。わかんない。そっか。信号が青になる。ペダルを踏み込んだ。うまくいくといいね。私は適当なことを言った。本当にそう思ってる？思ってない。昔から適当なことばっか言って。あの子と遊ぶのは
きっとこれで最後だ。その事実は変わらないけど、もはや私はそれでって感じだった。戻ってきたね。こんばんは、シロさんいらっしゃい。あ、もう12時だね。ちょこちょこ帰る夏の回想はやっぱり生前の話なんだろうか。友達と映画館に行った、そういう下りの回想が入るね。で、神父と新しい女性が話してる。私のお仕事に文句でもあるっていうの？例の忍者を処理してほしい。今さら諦めたものだと思っていたわ。パシフィカさん違うかな。詮索は無用だ。まああなたの兵隊ではダメだったものね。やっぱパシフィカさんだよね。ちょっとさ、ちょっと上から画面見てみ。後ろ姿パシフィカさんだよね。だからお前に頼んでいる。やっぱそうだよね。確かに簡単なことよ。私ならね、その準備はできているようなものよ。今まで好き放題させてやっていたんだ。それぐらいの頼みは2つ返事で聞いてくれていると思っていたがね。帽子、あ、ちょっと明るくなってきて見やすくなってきたよ。もうパシフィカさんでしょ。その代わり不穏だね。お、ということで、そうだよね。処分ってどういうことなんだろうね。4はあの子と一緒で一人の日。これパシフィカさんだよね。終わりの会話を聞いちゃうと不穏に見えてくるね。あ、でも目が赤い。あれ、パシフィカさんの目って何色だったっけ？人間の時の記憶は夢で、そうなのかな。じゃああの階層は小夜子の階層なのかな。で、一緒にいた女の子は夜かな。どうなんだろうね。そうだよね。蜂蜜、ちょっと黄色っぽい色してたよね。目の色違うね。帽子もつけてない。ということで、一応仕事は見つけられました。で、本日は、2キルです。2キル1ですということで、なかなか分かったようで分からない謎が新たに追加されましたね。実はこれシーズン1なので、多分シーズン1で全てが分かるわけじゃないっぽいんだよね。いいところでシーズン1終わっちゃうのかな。ということでね、次回は4話やっていこうと思います。あの子と一緒で一人の日ということで、
そう5話でね多分完結しない。シーズン2今作ってるって書いてあったんだよね、ホームページか Twitter、X に。ホームページもね本日概要欄に貼ってあるので、よかったらみんなで待って出たらやりたいね。さあどこまでシーズン1でできるのかなというところで、これタイトルがさ階段式になってるのはこれわざとなのかな。たまたまだったら面白いね。はい、じゃあ本日も遅くまでお付き合いいただきありがとうございます。3連休、3日目。明日はみんな何するのかな。で、明日の配信は明日の僕次第って言いたいところなんですけど、実は明日は配信の予定があります。よかったね君たち。ですね、明日はですね、初配信であれだね、バトンリレーをした青家の同期の、今日来てくれたね月城白也くんと、あとベリスオリオドルくんと僕の3人で夜なんかゲームをしようと思います。まあ実はタイトル決まってるんだけどね、打ち合わせ全然してないので、多分ね30分くらいはなんかグダグダすると思っていただいて来てもらえると嬉しいな。僕の方も枠立てるから、詳しいことは X で告知をいたします。ということでまた明日よろしくね。じゃあ本日はおやすみなさい。ありがとうございました。じゃあね。